始まりますよ、始まりますよ、親分大丈夫ですか。はい、だ多分、はい、皆さんどうもこんばんは。こんばんは。7月28日月曜日、本日は気候な平塚店からの生放送です。パール平塚、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。アデックス、もうちょっと内側寄って。はいはいはい。ちょっとね、何を表現してるんだか全く理解できない。いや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 、見たら分かっていただけると思いますよ。それは何ですか、それは何ですか。もう見たらもうリングですよ、サダコ。どう見てもサダコ。いや、全く分からない。どっからどう見てもサダコ。全く全然分からないサダコをね。はい、ガロ待ってました。こんばんはと。こんばんは。どうも。あれ、今日鈴丸はいない感じですか。あ、鈴丸ちょっとどっか旅に出てしまいました。旅に。はい。そこの辺にいるでしょ。いやいやいや、いないですよ。いない。どう見たら貞子なんですか。貞子をやっつけに行った。貞子をやっつけに行ったということね。ガロ見れるね。いよいよ今日から、導入が始まりました。本日はですね、ガロ金色になれ、そしてですね、おまけ的に、リングも、やりたいと思ってますんでね、皆さん、お当たりを 見せられるように、頑張っていただきたいと思います。頑張ります。はい。苦手なマックスですけど。そうですね、今日はマックス機種2機種ということなんでね、頑張って当ててください。はい、はい、じゃあ時間もね、あれなんで、そろそろ打ちますか。あれ、いいんですか。あれ、サダコ鈴丸、鈴丸来ないうちに打ち始めちゃっていい。あ、いいか、いいか。あ、いいんじゃないですか。代わりにおばちゃんでいいよね。こらあーあー、長いわ、長いわ。仕込み長いから。どうも、ガロです。ガロの称号を受け継ぐものです。ああ、そうですね。はい、はい、ありがとうございました。もう終わりだよ、もう終わりかよ。もう歌おう、もう歌おう。はい、ということで、ね、準備足りなかったのに。せっかくクオリティ高く作ったのに。そうだよ、もう段ボールで頑張ったのに。引っ張って帰れ。引っ張り帰れじゃないよ。ほら、茶碗にならねえよ。はい、ということでね、本日は、ガロとリングで、2時間お送りしたいと思いますので、はい、皆さんよろしくお願いします。いく？そう、この感じいいね。キコーナ。はい、ということで、少々お待ちくださいね。画面の位置を直しますんでね。うん、今日は、アゼックスが、リング、そして鈴丸と親分が、ガロを打つという感じなんで、ガロが2台なんでね、ガロの方が大当たり先に見れる可能性は高いと。ということになってますね。皆さん最後までよろしくお願いします。お願いします。あれ、もう CM 終わったんですか。 CM 終わってますよ。あ、そうです。はい、なんかリングうるさいよ。はい、下げます。ちょっと待ってください。もうちょい露出下げます。で、鈴丸はもうちょい右側に寄ってもらえると。うん、ありがとう。はい、はい、ということでね、今日もコメントをたくさんもらってますよ。ありがとうございます。ありがとうございます。腹どうにかしろ、鈴丸、ね。安い作り汚い。鈴丸いない方がマックス当たるんじゃないですかと。いや、当ててるでしょ、俺いつも。最後の最後で。大上の役物を、外してつければよかったのにってことなんですけどね。このガロの大上の役物は本当にすごいですね。迫力というか大きさというかね、はい、インパクトは本当にありますね。ぜひホール行ったらね、一度打ってみてくださいね。お遊戯会かな。親分の冷ややかな目最高です。平塚店では鈴丸が台の上から出てくるんですよね。あ、もちろんその通りです。いや、本当にやめてください。当たるまで放送されますかと。最悪当たりなしもありますかと。いや、当たりますよ。今日は何言ってんす。今日もです。今日も、今日もしっかり当てますんでね。当てますからね。ぜひ、見ててください。当たるまでね。まあ、何かしら当たるんじゃないの。
って思うけど個人的には、ね、いや絶対当たるでしょ今日は。うん、当てますよ。はい、アゼックスうるさい。はい、すぐ下げます。圧力また太ったわ。そんなことないですよ。ガロ期待外れっぽいなってことなんですけど、そんなことないと思いますよ。これはガロを超えるのはガロしかないですからね。これはね結構面白いと思う。あのさっきちょっとね見てたんですけどね、これは結構いい台ですね。和骨にした圧力さん久しぶりです。どうもこんばんは。こんばんは。ガロもサダコもクオリティ低すぎってことなんですけどね、まあ、これあれコスプレの話でしょ。いやいやいや、サダコとね比べられたらね。いやあのねガロは頑張ってたけど、ね、ガロ頑張りました。サダコはちょっとねやっつけっぽいよねあれね。はい、俺も自作の、ガロの衣装作って打ちに行くわ。あ、ぜひ来てください。ぜひ来てください。ガロ期待外れっぽいなってことなんですけど、期待してる人の方が多いんじゃないですかガロだとね。そうですね。さあ圧力のカメラワークを見ようってことですね。これね、ただただ親分チャンス？チャンスチャンス。はい。これで疑似三。疑似三。疑似三ですか。はい、緑。はい。さあこの後に発展。はい。私もねまだ打ってないんで何とも言えないんですけどね。まあ、疑似3なんでチャンスは弱いかな。はい、親分アゼックスデコ丸あっちゃんこんばんは。こんばんは。おいでこらこら、デコ丸ってこら。ガロの台の剣が見たいですと。あ、剣、剣役物ですか。剣役物、じゃあでも親分のやつリーチかかってるもんね。もうちょっと後にしましょうか。今日最高何発出てますかと。今日は14連。うちあれですよね、夕方4時。そうですね、実はあの検査が終わってからのね、回転で夕方オープンで、はい、19回ですね。19回が最高ですね。何発、2万発以上は出てるんですか。2万発は出てます。はい、だから超えられなかったんだろうと。今度鈴丸の腹をガロ剣で刺しに行ってもいいですか。あ、全然来てください、はい、剣用意しますんで。ガロ役物見せてくれるよね平塚なら。もちろん大丈夫ですよ。大丈夫です。ちゃんと私がその時はカメラの前にね、はい、きっちり立ってねカメラクイッて動かして拾えますからね。まあ、最悪出なかったら手動で出します。強制的にね。はい、今日いきなり雨宮スーパーリーチガロ剣外したと。おお、そのリーチが熱いのかすら私は分かってない。そう、分かんないです僕も。ちょっと剣抜いてみて。剣は抜けない。抜けない、抜けないですね。これ高いんですよ。もう台、台じゃん、このガラス、ガラス面。はい、ちょっと親分剣をねちょっと触ってみてください。これ剣こんな感じになってるんですよ。まあ結構深く刺さる感じですか。そうですね。はい、でも手前も奥も上も行きません。行けません。下にしか下がらない。はい、はい、こんな感じですね。はい、どっちに力入れてるんですかと。リングとかある。親分どうですか。ガロ増大する予定ですか。あ、ガロは今は5台ですか。はい、はい、今は5台なんですけども、もう増大が決まってるといったところなんで、当然ガロですね。はい、でもなぜハンドル側につけたんだろうかってことなんですけど、多分ね台の開閉の問題なんですよね。そうです。左側に剣をつけちゃうと台が開けられなくなってしまうので、こう故障とかした時にね台開けられないっていう都合で多分右側についてると思います。はい、ガロ衣装どのくらいお時間かけましたか。あれ6時間くらいかかりました。仕事をサボって。仕事してください。いやいや、それでですね、スタッフにねめちゃくちゃ怒られたんですよ。なんで忙しいのにんなもん作ってんだって。あっちゃん今日も相変わらずかっこいいですね。ありがとうございます。あっちゃん、おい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 、出てないじゃん。だってえ、いや出てました、さっきね。あっちゃんオープニングとねエンディングだけ出てるんですけど、はい、ちょっとだけね。はい、圧力金曜いなかったから寂しかった。ああ、ありがとうございます。金曜日はねちょっと新人の子にね任せてるんでね。はい、蒲田、はい、後ろにはいたんですよ。あ、そういえば先週大阪行ったんですか。はい、行きましたよ親分。あ、マジで親分、俺火曜日大東店の放送出てましたからね。あ、ごめん見てないよ。親分、俺わざわざ行ったら見てないってどういうことですか。本当に見といてくださいよ親分は。ねそんな暇じゃないんですよ。あ、なるほどね。そうですよ、関西の放送にね初めて出てきましたけれども、やっぱりねアウェイ感は半端なかったっていうね。アウェイ感はやっぱり感じましたね。はい、
あちら関西で頑張ってたよ親分と、ありがとうございます。本当ですか。いただいてね、はい、鈴丸奥まで剣を入れればいいの？そう、奥まで剣入れればいい。そう、それでね、僕の脂肪が落ちるならね、もう全然やってくださいよ。もうお願いしますよ、逆に。も最高かっこいい。6時間仕事してー。保留変化強いみたいですねと。どうなんですか保留変化は今のところ。ない感じですか？ないですね。はい、あったら教えてください、ね、はい、はい。ガロ剣はお持ち帰り自由ですか？ダメです。抜けないでしょこれ。いや、もし抜いたら、うん、20万くらいくれたらいいんじゃないですか。あの、その薬物20万ですからね。薬物20万、はい、嘘でしょ。いや、これ問われたら20万円ですよ。本当ですか？本当ですよ。そんなにするの？おお、なんかすごい、よ、20万、高いね。でももう中古機の価格がね、100万円みたいな話ですから、本当に皆さん壊さないようにね、大事にね、お店いたらね、売ってくださいね。おつの君こんばんは。あ、なにこれ、これガロ、これガロ、今のガロ緑じゃない。あ、でもこれほらこれ今のガロ行くんじゃない。あ、今日 SP、はい、天使いました、うん、これ誰。はい、これガロ。これガロなの。え、アルティメイツなんだっけ。へー、そんなんいるんすね。闇テラス、マーテラス、うん、うん。大東亭の放送感動しました、ありがとう。いや、こちらこそありがとうございました。ちゃんと見てるんですね。どう、寝台で40万で中古で100万なんですか。そうです。ガロマル早く当ててよ。ガロマル、はい、ガロマル頑張るよ。はい、やっぱ関東では平塚が一番好きです。圧力親分、アテクス頑張れ。おい、こらーこらー俺は鈴丸いらないの。鈴丸いなくなったら、うん、あっちゃんしか喋んないよ。そうだよ、そうだよ。関西より関東の方が見てて楽しいよ。ありがとうございます。ありがとうございます。親分のアテックス、こんばんは。こんばんは。だから鈴丸は鈴丸、鈴丸はね、本当にあのガロの衣装作るのに6時間かかってる。そうですよ、俺の貞子なんて3分でできますよ。倹約者のジジババたちに壊されそうな気がするんですけど、どうですか親分。いや、壊されそうですね。壊れてもおかしくない感じですねこれは。あの、はい、頭上の薬物も壊されそうですね。ああ、上のこの役物もね、あのボタンがついててしまえるようになるんですよね。そう、恥ずかしいとボタンを押してください。はい、まあ、なんかその辺もね、ちょっと見たことない人のために私がちょっと今見せましょうかね。この上のガロのこの上の部分に、出しましょうかね。あ、出るんですか。出ますよ親分。隣の台。あ、じゃあ隣の台で親分が出してくれるというんでね、ちょっとせっかくなんでね、役物をね見ましょう。アゼックスいいね、アゼックスとあっちゃんいいね、ありがとうございます。今回のガロンの売り方のせいで3戦恨み、タラタラやから、ガロンにはぜひともこけてほしいと。協会関係者の方ですか。おい、来た。はい、ということで皆さん見えますでしょうか、これが、ガロン焼くものになっております。はい、結構ね、本当にあのデータランプを覆うぐらいのね大きさになってますんで、これが当たるときに出るんですか親分。大当たり。これ出ても、はい、65%。 65%。 そうなんですか。はい、はい、ということでね、これ筐体の上から出るということで、これは出たら結構信頼度高めになりますんでね。で、これが台ね、これエンブレムね、はい、こんな感じの台になってます。はい、でこれ親分しまうときに左にボタンあるんですよね。あります、あります。はい、これ今ボタンを押しても閉じないですか。今は電源切っちゃったので。なるほど、はい、こんな感じです。じゃあ親分の台に戻しまーす。はーい、まあ、ね、400分の1なんでなかなか当たらないかもしれないですけどね。まあ、あのリングもね、アゼックスが今日は打ってるんでね、はい、リングで熱くなったら読みますか。リングでちょっと熱い演出になったら、画面をねリングの方に切り替えながら、リングとねガロで今日は2時間お送りしたいと思いますので、よろしくお願いします。その役物くれと。いいよね。この役物は確かにね、今100万円で、あ、100万円で売ってるということなんでね。でも100万ですよ親分、まだだって出始めの代で100万って。でもこんなに高騰したのって何以来ですか。ミリオンドット以来です。あ、ミリオンドットも確かにそういえば。いや、ルパンも値段上の方へ行きましたね。あ、ルパンも結構高くなりましたね。そうです。今時期まだ評判いいですねってことなんですけど、今日からですからね。はい、顔出て外れたら、バレバレだね、わら。とうとう、薬物が筐体の上部に出たかと、はい、今後はどうなってしまうのかなってことなんですけどね。
もうここまで行くと何でもありみたいな感じになっちゃいますけどね。そうですね、まんま鋼だよねと、1時間に1回ガロを焼くものが歌うんですかとRTC 機能はガロにはついてないですか。ついてません。はい、ついてないですね。100万円親分のポケットマネー、あれ、話題の 寝台走行のストレインの生放送じゃないんですかってことなんです。走行のストレイン親分は入れる予定は竹谷の ないですね。すいません、鋼よりファイナルだったしなと。確かにファイナルは結構人気ありましたもんね。ありましたね。そのファイナルもねまだ残ってますから。ファイナルは何台残してあるんですか。でもまんま残ってます。10台、はい、あ、10台まんま残ってるんで、はい、両方楽しめると、はい、だからね5台しかないんですけど今は、まあ、これ取れなくても、まあ、ファイナルを打っていただければなというところですね。はい、次のからは手足も出る予定です。何変身するまんま。それはそれでありだね。RTC は一応ついてるよと。あ、一応ついてんだ。なんか何どういう感じ。音楽がボーッとか鳴るって感じ。鈴丸チェリー黒いのかい。チェリー黒い、うん、どういうことですか。次わかんない、次のガロは、あ、これ読んだ、和骨です。こんばんは。こんばんは。ガロって音や演出が派手でめっちゃ周りの目集めるから恥ずかしいと。あ、これね、上のガロの顔を飛び出ても自分でねボタンでしまえるんでね、その辺ね、あの、やっていただければと思いますね。はい、歌うんじゃなくて1時間ごとに一斉に踊るんだよ。誰が踊るの。金色には、灰皿ありますかと。ないですね。はい、ありません。はい、親分のチェリーかなり黒い気がする。最近自分は VST で突入せずからの時短100回転の1回転目で引き戻すことがやたら多いけど連チャンしないと。あ、1期とかファイナルとか。あ、結構時短中はね確変突入率 100% になりますよね。そこで引くと美味しいんだけどそれが伸びないってね、あるあるだよ、それパチンコあるある。うちなら断然ファイナルだなってことなんですけど、親分スペック的にはどうなんですか。 SP が1回増えて、はい、あとあんま変わらないですよね。中身はそこまで変わらないと。そうですね、はい、RTC ついてる今七夕仕様、おいおいストレイン山は気候の横須賀店専用機だぞばっかりするな。断然うちならファイナルだな。あ、背景が変わるぐらいだよと。あ、なるほどね。強楽が筐体外に手を出したらすごそうだなと。でもね、絶対やばいと思う。強楽のね、ほんと役物にかけるね意気込みってほんとすごいからね、あのメーカーは。いや、ただコードギアスは許さないです。あ、そのファンとして許せない。許さないですね、はい。もう核延期のマックスガロは出ないんですかと、親分。ああ、なんだ、今の出る予定ないみたいですね。でもなんか外伝みたいな、あ、僕は噂では年末ぐらいにっていう話はね あるかもしれない。あったりなかったりね、まあ噂ですからね。はい、5年後のガロは足が出て、店内歩き回るって言ってたよ。大が勝手に。ガロ圧力になりきた、ありがとうございます。俺寝るね、早いよ。早い早い、はい。今週の関東キコちゃんは水曜以外は金色発信かな。そうです。おばちゃんがまた剣が、ガチャガチャやるんだろうなと。まあ、おばちゃんじゃなくてもみんなやるんじゃないですか。いや、今日おばちゃんやってましたよ。まあやりますよね、はい、はい。圧力だ、こんばんは。こんばんは、どうも。ちなみに今月の寝台入れ替えで寝台の代わりに外した台ってどういう台がありますかと。親分どうですか。うち撤去したのはですね、仮面ライダー。はいはいはい、マックスですね。マックスですね、はい。あとは何を外したっけ。北斗。あ、そうだ、北斗、はい、覇者を、はい、はい。やっぱマックス機種が入ったからマックス機種が減ったみたいな感じですかね。そうですね。はい、じゃあ俺も寝ちゃダメだよ。これが新しいガロですか。剣見せて。さっき見せたよ。見物に行ったけどウィーンって感じで顔が感染するの見て笑ったと。あガロの顔がね、なんか結構イメージ的にお面みたいな感じかなと思ったんですけど、結構しっかりなんていうか球体というか、そうですね、結構ちゃんと顔になってるね、はい。これって何が来たら熱いんですかと。いや、やっぱあれじゃないですか、保留変化じゃないですか、さっきから話聞いてる。そうですね、保留変化と、はい、あとはガロー軍、そうですね、軍予告。
あと PFOG、はいはいはい、フェイスオブガロン、はい、とかね、あとアマミヤ、アメミヤ SP、 さっき言ってたやつですね、そうそう、が熱いみたいですね。これが三大チャンスって書いてありますね、はい。ハンドルから壺押し機が出たら大当たり、隣の台と合体するギミック、それはダメでしょ。コードギアスは確かにファンとしては許せないなと。そうそうそう、1時間に、1回上から出た役物が灰皿を出してくれるどうぞって、剣を演出来たら、剣も映してね、圧力分かりました。お助け電柱が一番変わったところじゃないんですかと。電柱、ああそうですね、はい、お助け電柱ありましたね、はい、はい。ゲージ辛いって本当ですか青山。いやそんなことないですよね。そんなことはない、はい、はい、普通だと思います。ルパンの稼働がどうなるかってことなんですけど、親分どう思いますか、ガロが出てルパン。ルパンも、でもルパン根強い人気ありますからね。ああそんなにそこまで影響はないかなっていう気はすると。まあそうですね、ちょっとだけ受けるかなって。はい、親分毒リンゴ86台導入どう思いますか。いやまた勝負いったなと。ああなるほどね。あそこは勝負する台ダメなんで。ああちょっと危険な匂いが。確か名古屋かなんかの2000台規模のお店あるじゃないですか、あそこ210何台とか220台ぐらい行ったみたいですね。多分もっと欲しかったんじゃないですかね。ねえ、うん、まあ十分シェアの十分、まあ、まあパチンコ何台あるか分かんないですけどね、結構行ってますね。はい、ましたよ。今時期になれ初見です、こんばんは。こんばんは。北海道ってまだ導入してないんですかねと。どうなんですか、地域差はあると思いますね。北海道来週じゃないですか。はい、関西もまだみたいなんでね。関西も来週ですね。はい、ギアスはむしろそっとしといてやろうよ。10年後はホール全体がガロンになります。あれ化け物語まだあるんですか。あります、あります、はい、もちろんあります よ, ありますよ。根強い人気ですからね。あの台、はい、あの台また放映しないといけないので。そうですね、またやらないとね。寝台の入れ替えって社員がやるんですかと。社員やりますけど、ガロレジェンドって出そうだなと。ああ懐かしいですね。鈴丸の顔も熱い、熱いです。鈴丸の下の、倹約物はいつ出るんですか。倹約物はもうちょっとしたら出るかもしれない。あと何分後に当たる予定ですか。2分後です。2分早いですね。じゃあ5分後に。5分後、剣抜くことができれば当たりですかってことなんですけど抜けないからね。抜いちゃいけないし。そうですね。あちゃん声だけマジいけます。ありがとうございます。剣抜いたら勇者。親分この台は今埋まってる。埋まってます。はい、声だけなら鈴丸もかっこいいよね。ありがとうございます。ガロー RTC あるみたいですね。あるでいいですかね、さっき。隣の人の倹約物を押し込んでもいいですか。ダメです。一台も入れてない店あるのに…てんてんてんって、まあ入らないお店はね、あったみたいですね、結構。アテックス、今日は化け物語打てよ。いや、打ちたいんですけどね。今、化け物打ってるんですよね。いや、打ちたいんですけど…ある意味、化け物のリンゴ。ある意味、化け物。はい。ガロ剣を押し込む演出で、剣を引き抜こうとしていたら、キコーナの店員さんは突っ込んでくれますか。はい、僕は迷わず突っ込みますね。肉とかみたいな RTC じゃないよ。あるなら化け物を打とうよ、アゼックス。いや打ちたいんですけど、どうしても親分がリングを打って。いや私は打ちたいんですけどね。いや圧力さんな番組にならないからね。そうですね、やっぱり信頼を中心に放送したいですからね、どうせならね。リンゴが200台くらいですよね。剣って、荷物かけですよねと。あ、いい荷物かけになりそうです。でもこれ荷物かけてたら怒るでしょ。怒りませんって、はい、見通しの妨げになるの。こんばんは、すごい来場やねと。そうですね、今日たくさん来ていただいてありがとうございます。はい、ありがとうございます。本当にコメントくださいみんな。いや、その割にはだってコメントえらいゆっくりで読んでるもんね。いや、そんなことないですよ。すごい余裕でありますね。いや、余裕じゃないです。やりますか、アトロクさん。また、もう必死で読んでる、必死で読んでる。海しか打たない自分にとってガロやルパンは異次元だなと。いや、ガロやってみてください、本当に面白いんで、はい。金色ナレの売り方ってそんな、ひどかったんですかと。いや、ひどかったですね。そうですね、あんま触れないでいきましょう、親分。そうですね。あんまこれね、はい、これ話すと3時間くらいかかるんでね。いや、大人の事情だもん。大人の事情がだいぶありましたからね。はい。三強はガロの導入、関西遅いのをいち早く、感知して関西の警察を先に通したんだよ。なるほどね。
今時期の筐体って重たいですか？いや、そんな重たくなかったような気がするんですけど、今回は。はい、今時期のライトミドルはいつ出ますかね？いやまだ全然予定ないですね。1台44キロは大変やね。今日も当たらない放送継続中です。はい、30年後には粒子によってチャンス演出で打ち手が金色のガロになります。可能性はなくはないかな。30年だったらね。まだ当たってない、当たってないです。あなたたちは誰ですかと、キコーナー平塚店の、社員です。社員です。はい、お、熱そう。え、熱そう。なんとちょっとアゼックスがチャンスだというので、ちょっと画面をね、リングに切り替えましょう。本当かよ。本当っすか。分かんないんですけどね。はい、役物に野球帽をかぶせたら怒られるんですかね。怒られますね。キャップかぶってガロが出てくるってことですか。挟まれますからね、帽子。はい、うん、信頼もいいが当てようよ。そうですね。ちょっと寒そうだな。絶対寒いよ、緑とか金までいかないと全然暑くないから。ガロ楽しみだけど大手ばっかり大量に入ってるよねと、売り方ひどいよなと。そうなんですよ。今時期は中小ホールはかなり下水ことしてるよねと。春日はどうですかってことは、春日は来週、再来週ぐらいですかね。そうそう、来週から始まるんですけど、うちは再来週です。はい、はい、リングは戸塚がいい演出見せてくれたし、化け物打とうね、アトックス。なるほど。はい、こんな化け物打ってほしいですか。はい、いいですか。やっぱ根強い人気がありますね、化け物は。はい、はい、相当の重量で、島の補強はしたのですかと。補強は別にいらないですよね。いや大丈夫でしたね。はい、店長ボタン押してもええんやでと。あ、押したいですね。早く押してください、親分。もうちょっと、そろそろいい時間ですよ。まだ大丈夫まだ30分ですけどね。リングの風ってまだ、新車の匂いしますかと。当たったらね、アゼックスに聞いてみます。新車の匂いするんですか。そうそう、車の新車の匂いがするってそうそう、春日出玉スピードやばいらしいねと。時速3万発出ることもあるらしいと。そうそうそう、スペックはすごいよね、あれね。なんか保留についてるえ、なんか保留にホラーがついてます。そうそうそう、これ何もなんないですか。その変身するんですよ。あー、へー、なるほど、ね、ここ変身するんですね。もう正直ガロはいいわ、飽きてきた。早いだろ早い早い。よう、もちろく、先輩負けたよ、出過ぎるぞになって。違いますよ。こんばんは、今から見ます。こんばんは。こんばんは。今日はガロを威嚇臭く、威嚇臭くなれですか。違いますよ、金色になれです。噛んだでしょ今噛んじゃった。図柄は数字だけで良かったのになと。あー、この、なんか変に実写入ってますよね。リングで5万ストレート食らった、当ててくれと。当てます。はい、いいとこになったらカメラ切り替えますんでね。暑いかも。大人の事情を話すのが気候なんじゃないの、まだ。あ、いや全然話してもいいんですけどね。今日はまあガロね、なんの話を、そこをえぐっていくとね、それはまた次のガロの時でいいんじゃないの。そうですね、えぐっていくのはね。それは週末見せるお店でいいんじゃないですか。そうですね。この実写図柄が好きになれないと。ああ、多いね結構。こんばんは、北海道から毎週見てますよ。ありがとうございます。ありがとうございます。売り方軽くでいいから、言えるとこまで教えてくださいと。やっぱ気になるんですね。まあ、まあ、あれですよね。まあ3世が、 お助けが開いた。ガロが出るまでに3世が出した機械をまあちゃんと買ってないとですね。台数が限られてるからなんかね、お得意様優先的に売りますよっていう話です。いつもお付き合いしてくれてるお得意さん優先なんです。そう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 、そういうことです、そういうことです。おっと、ちょっとこれはスズマのチャンス。いや、これが閉まってボタンを押さないとダメなんじゃないですか。なるほど。なんかパトランプみたいになってたね。そうですね、うん、下アタッカーが開くと、うん、多分この演出になるんだと思う。なるほど。はい、桃源ってどうなったんだろうねと。完全になかったことにされてるよねと。あ、桃源なんかありましたっけ。ありましたよ。ありましたっけ。今日も放送終わったらくまモンアイス食べるのかなと。あ、いいね。やめよう、今日は。よし、今日はね、でもね、そんなにコメント言ってないからね、大丈夫。コメント行こう、今日は行こう。やめよう、やめよう、今日も行こう。やめよう、今日行っちゃいましょう。ガロ導入させる代わりにウィーニングターン買わせて、後になって導入キャンセルとかあるらしいかもなと。そうですね、そうですね。明日店員みんな金色に塗ってるんですかと。鈴丸だけやってます。大人の事情とはキレキのことかな。そうですよ。てかエヴァの2400タイプなん
で2万台も売れたの、なんで2万台も売れたの、ホールさん頭おかしいっすよ。いやもうそれはリンゴさんがやったんじゃないですか。いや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 、2万台も売れたんですか親分。何やさエヴァの、この間出たミドルスペックのエヴァ、あああれ出ましたね。あれなんで売れたんですか。あれはなんで売れたんですかね。単純にエヴァだから。単純にエヴァだから、別にあの後ろなんかチラチラしてませんでしたよ。はい、てかスローのリングがひどかったってことなんですけど。いやスローのリングの方が仕事人よりも人気あるんですよね。そうですね、稼働はいいですね、リングの方が仕事人より、でも仕事人の方が甘いって話。あ、大事だよね、はい、今までの3世のケース台をいっぱい買ってくれたホールに優先して売ってるってこと。そうですね、そうそうそう、この後もあるんですよね、はい、そうですね、この後出るね、浜出地のねウェディングターンとかね、ケース台だね、ビーバップとか、その辺もね大人の事情が絡んでくると、あと後付けじゃんけん、そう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 、だからね、あこの店ガロ増大したんだって店には漏れなくウィニングターンの甘出地がいっぱいあるみたいな、ね、そういう現象が起きてるんで、その後入ろうに、皆さんちょっとホール行った時に増大したお店でね、あウィニングターンの甘出地いっぱいあるってね、ニコニコしてください。そうビーバップも、はい、そうビーバップもね、本時期は1パチでありますかと。ありません。ないですね、すいません。リングはデンジャーか手が落ちるまで映さなくていいですよ。わかりました。なるほど、確かに。嘘つきは鈴丸の始まりだよ、アデックス。そうだよ、鈴丸の鈴丸だけで。俺嘘つきじゃなくねってか。アデックスは毎週化け物語でいいよ。いや、やっぱり疲れてますね、化け物。あ、春日打ってきました、出たからだけど面白かったと。お、ということは関西圏にお住まいの方ですか、どうも。いや、春日打ちたいな、はい。エウレカは残ってますか。エウレカあります。はい、あります。アデックス横須賀見習えよ、横須賀なんて1ヶ月ずっとストレイン打ってたんだぞ。化け物語はよ。カープ好きなんで役物にかぶせて LINE のアイコンをしようと思ってたんですが残念ですわ。これホールでも見物人が半端なかったと。そうですね、立ち見の方今日も結構いらっしゃいましたけど、ちょっと他のお客様のご迷惑になるんで、はい、言葉はね、ちょっと言いました。はい、ガロバトル系が熱くなっててよかったと。大ヒットするんじゃないですかと。しそうですね、はい、こんばんは、こんばんは、こんばんは。初見です。何時までですか。2時までです。2分経ったのに当たってないので、頭丸めてくれますか親分。じゃあ、トトヤに行きたいなと思ってたんですけど。ちょうどいいですね。はい、メジロスズマルって馬いたよね。知らない。あ、いや、いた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 。本当？いた。みんなホールでベガ立ちしてたなと。あ、打たないでね。関西では一周遅れて導入なんだけど、どういう理由か分かりますかと。関西一周遅れの理由ですか。はい、いや、多分製造問題じゃないですかね。あ、どっかの地域を遅らさないと生産が間に合わない。間に合わない、はい。初めて見ます、楽しみです。ありがとうございます。おはようございます。ありがとうございます。これから、金ガロ、吐くくらい見せられるんだろうな、悲しくなってきた。もうね、本当鬼ほどね放送しますからね、皆さんぜひ付き合ってくださいね。そうですね。鈴丸簡単難しい。簡単、はい、ガロでリング飛んじゃうんじゃないですかと。可能性はなくはないかな。ウィニングを導入したら優先っていう文句で打ったのに、ガロ足りないと分かり3世が団体圧力かけ抱き合わせ NG って言わせ中小には入れないっていうね、まあいろいろあるよね。ウィニングターン買っても、入れられなかったとか、まあ、そういうホール差もあるんじゃないですか。ボートレースのやつとセット売りなのか3世汚いな。お得意さん優先というのは売り手から考えれば当然だけど、実際に見てみるとうーんだよなと。そうですね、今回は鋼のチームが作ってるんだよねと。まあだから似てますよね。ファイナル増大もそういうことか。ファイナルの増大は関係ないですかね親子。ファイナル関係ないですね、はい。そんな大手しか買えないやん。そうですね、そもそもそんだけ、注文が殺到したって印象。そうですね、なんか初期生産台数が10万台で案件が20万台ぐらい入ってたんですね。ホールさんが欲しいっていうのが倍来てたんで、当然それは買えないホールはねたくさんあったんでしょうね、はい。安倍庵だったら大人の事情を話してくれるはず。お助けは閉まってもさらにボタン突破の壁がある、うん。アリアの雨入りますか。アリアの雨は入りません。はい、エヴァは安いもん。あのエヴァ近所に1台もないぞと。エヴァの新スペックあかんかった。仕事人の人気なさすぎ笑った。そうだね、あんま人気ないなあれね。
銀パラ3は入れますか。銀パラ3は春日にしちゃいました。はい、入れません。稼働とかどうじゃなくてリングは ART だけの当たりがないからきついと。B バップとか B バップとか B バップとか親分は AKB 期待してますか。 AKB はちょっと安物のとかのインパクトはかけるんですけどね。あ、まあでも期待はしてますね。はい。抱き合わせ商法規制しろよと。今何回転ハマってますか。閉店してから480。はい、鈴丸3号さんです。はい、アデックスは293回転です。はい、3世うちの台を買わなかったホールには売らない。キリッキリッ。春日は最近の萌えパチじゃナンバーワンだな。3世は第一にいっぱい払わなきゃいけないからお得意様売りしたいんじゃないですか。まあでもそれはどこのメーカーも一緒ですね。ガロの次回作は1分の1スケール役物らしいで等身大。ストレインを入れたホールは竹谷さんから優先的にアマストレインを買わせていただくくれるんですよね。当然ですよ。ホールの立ち見は禁止じゃないんですかと。この辺はハウスルールかな。ホールさんによっていろいろルールがあるんですね。そうですね。はい。近所のホールガロ80台入れてました。すごいね。すごいね。あら、でいつ当たるんですか。もうすぐです。もうすぐ当たりますよ。まあまあ安定のね、1時間は安定の通常画面ですよ、ね、そうですね、はい。余談ですけど今日リングのデンジャーガルと北斗のキリンガラで外した自分を慰めてくれ。ひどいだろ。、まあ、そういうこともありますよね。ざまお前ら初打ち勝ったかと。まだ私は出てないですね。関西一周遅れですが大事自体はもうすでに置いてあって、解禁が8月3日からばかりなんですよね。関西はね、そうだ、もう台は置いてありますね。そう、1周遅れですね。2時以降はすぐ帰宅するんですかと。じゃあ飲み行きます。はい。関西は月始めしか開店できないんでしょうと。あの月1回のエリアもありますね。はい。1パチにいきなり今時期17台ぐらい入れているホールあるんだけど。本当、へえ、これはすごいな。だったら100万円で売った方がいいよね。そうですね、うん、うちの近くも80台。3世ソース感食らったな、うん。ガロ導入の条件で、放送しないといけないのか。あ、全然そんなことはないです。むしろさ、ガロ入れなくてよくねとムカつくから買ってやらなければいいんだよってことなんですけどね。これはこれでお客さんが打ちたいと思う人多いですから、ガロはね。そうですよね。関東と関西で検定かなんかの日にちが違うからずれてるとかじゃなかったっけと。あ、関西は降りるの遅いんですからね。うちはウィニング7台無理やり入れさせられたのに1台も入らなかったと。おー、かわいそう。マジか、これすげーかわいそうっすよ。もうその営業マン変えた方がいいよ。この間カウボーイビバップで7万5000発出たよ。褒めて褒めて、おごっておごって。かわいそうなくらい回ってないけど大丈夫ですか。回ってないですね。どうしちゃったんだろう。まあ、これ画面の大きさがまたでかくなってるんで、これ多分ムラは絶対ありますね。はい。これからガロ放送が続くってことは横須賀放送が楽しみすぎるですね。あそこはちょっと他と違うことやりますからね。親分銀パラ入れないの正解やで。ありがとうございます。はい。関西キコちゃんで春日やってたけど面白そうだったよ。視聴者数がすごかったね。日曜日の放送ね、2500人ぐらいいたもんね。ほうほうほう、結構いた。すごい。銀パラより絶対に春日で正解やで。おー、親分的に仕事にどう思いますか。あ、長持ちしないですね。長持ちしない、おなんでですか。あ、初動だですね。あ、ちょっと垂れてくるのが早かった。いや同じ時期にこのやっぱりみんな興味あるだろうとか、あ、パチンコの大型のがぶつかったっていうところが、そうなんですよ。時期的に良くなかったかなっていう。良くない。役物インパクトでといえば化け物語でしょ。まあそうですね、はい。化け物に勝てるとはないです。いつまで押すんだこれ。絶対嘘だよそれ。背景演出が安っぽく感じると。検定の後寝台入れ替えのタイミングで倒産も、もんなのかな。地域によってですねこれは。そういえば春日全部埋まってた。鈴丸当てるなよ、当てるなよ、絶対当てるなよ。与えるよ。最近の萌え台ならアリアライトミドルが圧勝だなと。音出てますかと。出てますよ。今日は当たるまで終わりませんよねと。当てます。
当てます。何としても当てます。当てます。台のボリューム1段階上げてほしいなと。上げられますか。どの台ですかね。ガロですね。ガロ、はい、はい、今下げたんですよね。じゃあもう一回上げます。はい、通常画面を堪能させてくれてるんですよね。そうですよね。最初 は、 最初は、はい、今日うちに行きます。おー、おはようございます。この台は天井大当たりしますか。しません。さすが平塚、通常画面を堪能させてくれますか。そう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 。ファイナルよりあおりひどくなってて、残念な台集がすると。鈴丸の給料も一段上げてほしいな。お願いします。誰がそれコメントしたの。誰にやらしたの。ガロの台選びのコツとかありますか。いやまだちょっと渡らないですね。指が動いた。指が動いた。あ、指動いてますね。アデックス、うん、アデックス指動いてる。いやでもデンジャーズから出てないんで大丈夫です。あ、じゃあまだいい。はい、1K5 回くらいか。もっと回ってますよ。そんなにガロ打ちたい人いるのかって。いますよ。ファイナルの、釘甘くしてくれたら打ちに行く。なんか静かな台ですね。ジャックポットは、入ると上の役者からジャラジャラ弾が出るんでしたっけ。それ違うね。それカイジの世界だよ。これはいかんですよ。動かないね。本当回らないですね。これ営業横行だわ。2台で打ってて動かない映像はまずい。台の回収ですか。2台同時に回ってないって。この台、これで営業してるんですか。仕事人中古15万。そんな安いの。ウィニング7台入れさせられた店やけど、店長が真剣に3セット手を切るかもって言ってたと。そりゃそうだよ。でもさ、仕事人ってパチ AKB の抱き合わせでしょと。ホールも AKB もいるために大変ですね。いや大変ですよ。1対3ですね。はい、今日の釜滝コーナー、今時期もファイナルもにぎわってて、いいガロ祭りのようでしたよと。ほうほうほう、いいじゃないですか。いいじゃないですか。おぎ、はい、海オンリーな自分からしたら銀パラにかけてる震え声。インパラはちょっとね、導入テンポ少ないような印象はありますけどね。お、じゃあ大ヒットするかもしれないですね。ああ、可能性はありますね。親分、でっかい剣が出てきたけど、保留に刺さるのと。ああ、保留のところで、あの、そうすると剣やつもの演出なんですね。はい。PFOG 早く、早く出して。あと20分で1時間経つけど大丈夫かな。大丈夫、まだ20分もあるんでしょ。20分は当てないつもりですから。そうそうそう、大丈夫です。はい、そう、20分以内で当てたらやばいから。今週のガロはチェリキシのヌルヌルプロレスだよ。最近の萌えパチだと春日とアリアが一つ抜けてきた、と思う。アリア面白いですからね。この前、横須賀で仕事にやった時、みんな大に興味なかったもんで。そうですね。平塚安定の通常画面、まあこれいつも通りですね。はい、いつも通りです。はい、フェイスオブガロまだ、萌えパチかどうかわからないけど、女だらけは非常に面白い。俺もそう思う。こんな釘で営業とか警察に通報ものですわ。ガロ大選びは左のスルーも見なきゃダメですよと。そうですね。リアルな配信が売りの日だった。コメント追いつくの大変。あっちゃん頑張ってね。頑張ります。加速加速。リンクは手落ちしないと当たらないよと。手動いても、手落ちない、ことを、となと。鈴丸今日当たらなかったら今度こそポロリだよ。ポロリ分かった、やる。名教の映画マン、営業マンって営業中に来るんですか。親分、営業中来ますね。はい、はい、ありがろう。平塚店にパーソナル導入したら常連になります。おー、ってことは平塚の方ですね。言えようか。あの、1円は拡大になってますよ。1円はパーソナル。じゃあ4円もしちゃおう。あの、パーソナルは、うん、マースエンジニアリングさんの、はい、あの商品名ですから、はい、うちはマースさんじゃないので、パーソナルではないんですが、なんていうの拡大、拡大係数機、拡大係数機はついてる。はい、はい、京楽と三世は抱き合わせひどいんだよねと。どこもひどいよ。へそに行くのが、玉の2分の1なんだけど、マイナス調整したでしょこれ。だって銀パラケース代収が半端ないもんな。そうだよね。平塚は回転率下げるためにへそから風出てるんでしょ。自分は V 入所式の、ステーキ苦手なんですよねと。最近多いですけどね。多いね。三世はなんでガロだけこんなに面白く作れるんですかと。そんだけ予算とね、人員を割いてるんじゃないですか。パーソナルの、設備投資分は客負担なんだけ、だけどなと。そうですよ。アリアってライトミドルのくせにあれきつくないですかって。そんなにきついですね。一撃性はありますけどね。いや半端ないですよ。うん、キコーナチャンネルの中では平塚が一番面白い。ありがとうございます。ホールの入り口でスーツの2人組が店の中チラチラ見てたんだけど、三世の営業マンだったんだろうか。それは分かんないですね。親分、ガロは大ヒットしそうかい。大ヒットしそうよ。する。
親分の中では自信ある？あお盆は余裕で大ヒットでしょうね。はい、キコーナー、平塚テコキーの配信来た、やったガロだ、こんばんは。こんばんは。入れ替え作業って1台どんぐらい時間かかるんですかと。1台つけるのはあっという間ですね。あっという間、1台なら、はい、5分とか。5分もたまんないです、ね。はい、鈴丸系 S、 このガロ、やっぱり保留変化待ちですかねと。まだ当たってないんで何とも言えないですね。保留変化にもならないですね。はい、今日リング1円で初打ちしてデンジャー両手落ち終焉で当たって6800発だった。物足りなさもあるなと。そうですね、物足りなそうですね。6800発まあでもね、出るときは出ますからね、リングも。そうですね。稲川淳二にも抱き合わせあるのかなあります。あれなんだ、あります。良さそうな話しますね。あれマックスなんですよね、最初 ね、 はい。どこもひどいよ、圧倒的本音。高尾の抱き合わせ知りたい、わらわら。親分番長こけたらスロットはしばらくきついよね。あ、きついですよ。あのサラリーマン金太郎が発売延期になっちゃいましたね、はい、そうですね。なんか液晶の不具合かなんかで、あれですって、スピーカーだったらしいですね。あ、スピーカー、蒼天の剣のトラブルと、あの筐体で、はい、同じなので、同じスピーカーのあれで不具合で発売が延期になった。本当はこの金木曜日とは、はい、あの検定が通る予定だったんですが、はい、それが落ちたんで、はい、延期決定した。確か10月、そうですね、10月に間に合うんじゃないかって話になったっていう話はね、聞きましたね。アゼックスとうとう名前も消えた、存在も消えたな、わらわら。いや、もうリング当てるまで待ってください。はい、はい。マックスですか、和骨マックスです。マックスです。ガロの原作見たことあるんですか？ありません。前のガロはちょっとだけ見たことありますけど、冴島甲賀のやつ。そうですね、うん、このガロは1回だけ見たことあるくらいですかね。なんか夜やってんのはちょっと見た。今もやってますもんね、うん、夜やってんの全然面白くないですよね。いや、まあまあ面白いですよ。そうですか。見慣れれば。スロットの設定状況が知りたいです。いや、それはみんな知りたいでしょ。あのヒットのない西陣でさえもモモキュンと春一番抱き合わせだしな。三世の営業マンってガロの仮面かぶってくるって本当ですか？あー、嘘でーす。右打ちがだいぶ入りにくかったな。なのに球は増えていくと。おう。山陽が海物語出しすぎてイライラすることないですか？いっぱいあります、はい。何も起こらないね。そうですね、1秒でしょ。アリアのどこがきついんですかと。ただライトミドルなのにえらいハマるときあるでしょ。あのぐらいね、1000円超えたりとか。遠隔はありますか？ないと思います。まあ、あってもまあ本当にごく限られたホールじゃないですか。逆にあるホールに行ってみたいですよね。保留なしの方が当たるらしい。別に圧力のために来たんじゃないんだからね、勘違いしないでよね。ありがとうございます。ツンデレだ、ツンデレ。あるよな、あるよ。あるよ。いや、春日です、春日。はい。ネットで見たんだけど、赤保留とかは弱いらしいよ。ほんと？そうなの？やっぱ検査さないとダメなんですね。そうだね。ヤジキタには期待してると。ヤジキタは親分入れる予定あるんですか？あります。バラエティに1台。あ、バラエティコーナーに。ヤジキタなんかゴッドみたいなね。そうそうそう。感じっていう話ですからね。稲川淳二はマックスバトルスペックと聞いたが、そうですね。はよ、検査さで、稲川淳二、なんか導入しないでしょ？いや、今のところする予定はないです。はい。稲川は、報復絶東大だよ。あ、ギジさん。誰が？ギジさんですよ。アゼックス、アゼックスギジさん。ギジさん。鈴丸もちょっといいとこなんだよな。じゃあ鈴丸でいきましょう。鈴丸がリーチかかったら、はい、アゼックスの代表。ダメ、チャンス、チャンス。ここでもう一回ギジ連。ない。ないですね。ないね。ここアゼックス行った方がいいんじゃないですか。じゃあアゼックスのギジさんのリングに、はい、切り替えます。はい。落ちないかな。高尾信者でしょ。稲川淳二はダークホースって言われてる。そうだね。将来的には風だけじゃなくて台から煙が出たり水が出たり火が出たりするのかなと。火は出ないでしょ。火出たら大変ですね。稲川淳二打ってみたい。ちなみに ST は恐怖選んだけど特に怖くないという。稲川淳二ってなんとバトルするんだろうなと。親分打ちました？まだ見てないんですよ。はい、じゃあ見たらね報告しますね。羽のビッグシューター出してほしいと。あれビッグシューターでじゃなくて出ますよね。2出ますよね。出ます、もうすぐ出ます。あのビッグシューター今回はあれですよ、羽物の焼くものもあれば、はい、
当たったのやつものあのあれもあるんです当たりも。おお、うん。あ、じゃあちょっと進化してるってことですね。そうですね。だからあの自力もあれば、うん、パッテもあるみたいな。なるほど。あー緑は弱い。寒いですね。はい。まだ回んなくなる。夜は孤独のグルメだけで十分だわ。俺は孤独のグルメいいですね。面白いですね。面白い。うん。稲川を入れたければダブルライディーンアマを入れるの強気そうだね。なんで早く当てないんですかと。なんで早く当たらないのかは分からないです。そろそろ通常画面お腹いっぱいですよ。いやもうちょもうそろそろいい時間帯じゃないですか。じゃあ、はい、そろそろ当てますから、ね。稲川淳二ラッシュって稲川淳二が駆け抜けていく演出なんだっけ。稲川淳二がこう知って誰かが言ってよーと。ザンバ犬が見たい、俺も見たい。人気級のアリアが一番いいかなと。あー割り当ていいし、ニコニコに遠隔みたいなことしてる動画あるよ。CR 意地汚い。春日はツンデレとちょっと違う。どうも当たってますか。当たってないです。弱いな。あーじゃあ戻しましょう。鈴丸の台にね。はい。稲川淳二は見たいなら稲川淳二の放送は横須賀がするんだから他の曜日取るなよ。アリアは時短100回もついてるから抜けたらきつく感じるだけだよ。あカウントダウン赤やん。赤だけど外れたね。2台打ちしてるんですかってことなんです。今日はガロ2台とリング1台3人で打てます。高確率ロムは、遠隔とは異なると。稲川淳二の確認中赤穂流が笑顔の実写で競わろうと。火が出るアラビアンラッシュ。頭が通じでしょ。まさかリングに先を越されてしまうのか。大丈夫大丈夫。今日1000円で10連してきたぞガロ。最高すげーすごい。いいないいな。淳二は本命まである。冷風とか吹いてくるホラー台とか出してみてほしいな。まあね、風はいいですよね。気持ちいいですね、風は、うん。飛行での放送、平塚が一番好き。ありがとうございます。ありがとうございます。圧力愛してるよ。ありがとうございます。嘘つくな。いやいや、本当だな、これは。ビッグシューター出るの嬉しいけど、盤面ダサいんだよな、ダサい。俺も見た。アテキスの台、いらないよ、まだ。いやいや、だったら面白いですから、はい。こんばんは、こんばんは。ガロの疑似さん、初代と比べると安くなったねと。初代の疑似さんは一番いいでしょ。いいですね、あれ。だんだん安っぽくなったもんね、ガロの疑似さんもね。いやもうなんか疑似さんってもう時代的にもう空気ですよね、うんうん。今回のリング、富士のくせにスペックがまともやな。時寺は続編出ないんですかと。あーどうなんですか、親分。何を東京デラックス。東京デラックスは出ないんじゃないですかね、まだ。うん。ドル箱持ってくる、ホラーみたいに、店長ボタン、そろそろ疑似さんぐらい見たい。稲順にするか。今何回転してるの。564 456です。379回転です。はい。ガロ抽選で外れたから大将軍で2万5000発出してきました。あーすごい、よくやった、よくやった。出ればいいんだよ。僕も大将軍あります。はい、大将軍も5台ですか。はい、はい、ありますんでね、ぜひ来てください。出ればいいんですよ、出れば。第一って確か、本体燃えて回収したような、その次の本体がバーニングっていうのは笑ったと。筐体名ね、あったね。なんだっけ、タイタニックとかね、あの辺の台だよね、確か。あ、親分疑似てる。リングは左のゲージいいよね。スルーの入り口までに絡む釘が圧倒的少ない上に入り口甘めだしステージもいい。全部の台にコイン挟んで当たる台だけ見せようぜ。やりたいんですけどね。次のリング筐体上から顔出てくるよ。ガロの真似してサダコの顔出てきたらびっくりしちゃいますね。びっくりしますね、もう完全に。どうせ3分クッキングみたいに ST の準備ができた台が用意、できてるんでしょと。それはね、それはね、それは言えないっすよ。もう前回転が、見てたらチャラだね、にっこり。見れたらチャラか。出しますよ、誰か出して前回転。じゃあ前回転出したらどうします、アトロクさん。前回転出したら、はい、前回転出したら何でもいいですよ。前回転出したらあれっすよ、もう1ヶ月居酒屋おごりですよ。
全回転出したら1ヶ月居酒屋おごり、はい、だから週だから月4ですね。4あ月4回俺が居酒屋おごればいい。居酒屋おごり、じゃあ出なかったら4回おごってね。そんなことは言ってない。初代みたいに金ちゃん来るだけで期待できるようにしてほしかったなと。まあ、進化してますからね、だいぶ ね、 そうですね。今週は横須賀以外当たらないだろうな。そんなことないよ。鈴丸のざま県はでかいですか？めちゃくちゃでかいっす。でもさ、本当に平塚って引き弱いよな。弱いです。弱いっすね。親分回ってねえな。回ってないですね。平塚の力を入れてる機種は何ですか？パチとスロー。ルパン。はい。スロットは何ですか？ジャグラーですか？あジャグラーですね。スロットはジャグラー。また3時で当たらない放送でしょ。ありえる。親分熱中症には気をつけて。はい、ありがとうございます。初代と同じスペックでスペックのガロってもう出ないの、作れないの教えて。ロイト同じは無理ですよね。あできないですね。はい。今日500円でスレイヤーズで当てて案の定すぐ抜けたです。使うたボタンバチコ。やっぱりガロファイは減ってますか？と。減ってないです。キラスカーテンは脱退した。キュインキュイン。あー残念。今のでキュインってなれば当たり。当たり。はい。お2回目閉じるか。あーこんばんは、平塚市民です。こんばんは。こんばんは。どうも。会いに来て、平塚市民なら。はい、ぜひ一度ね、貴重な平塚さん来てください。一種二種混合はいろいろな規制かかってて、初代スペックはもう絶対出せない。そうだね。アゼックス帰っていいよ、お疲れ様。帰ります。この際ゴンザ出ますか？とゴンザさっきなんかいましたよ。ちょっといた、なんかミニキャラで。はい。多分どう、これ放送終了まで通常画面ですか？と。そんなことはない。はい、そんなことあります。あいや、そんなことはないです。親分の給料、一段下げてその分、稲川淳二入れてほしいな。あ一段下げたところじゃ買えないです。当てるまで帰れません。4パチガロは減ってなかったけど1パチ減ってたよ。ファイナル減ってたんですか？あうちは減ってないですよ。はい。パイパニックって何ですか？何タイタニックの話か。大枠の上から手が落ちて、手が打ち手の目の前に、高速で落ちてくるとかやってほしいな。当たった。リングは新しい枠だね。筐体上から悪魔が出てくるゴーストを出してほしい。 JB 早うと。あーいいね。熊の人形とか落ちてきたらいいんだよね。確かに。親分貞子の真似して。貞子の真似、うん、どうやってやるんですかそれ。難しいです。まあ、画面に映ってないですからね。まず声でやれっていう方が難しいよね。前回転出たら圧力首でいいんじゃねえか。前回転出たら鈴丸1ヶ月お休みでいいよ。よっしゃ。前回転したらまたケーキ顔に突っ込もうと。またかよ。見てるね、選手の放送ありがとうございます。茅ヶ崎のキャバクラ行ったら、いまいちだったんだけど、平塚におすすめありますか？アリーナとマジックです。あるキャバクラあるんですか？いっぱいありますよ。平塚あります。半端ないっすよ。あそうなんですか。はい。初めて知りました。あ対岸。はい、当たんないです。さっきも出たんで。はい。会いに行ったら打てるの？と。会いに行ったら打てるの？いや、普通に打ちに来てください。打ちに来てください。はい。打ちに来てください。薬物のデータカウンターに被らないですか？と。被ります。はい。ファイナルと、黄金を入れ替えた店、涙目だなと。あ、結構多いですよ。多いですか？ファイナルと入れ替えた店も。ハゲマルいたんかい？いたよ。ずっといるよ。うん、北海道導入おせーと。そうですね。地域差はありますからね。ぜひね、今週気候のチャンネル関東版ではね、もうガロ金色をご利用して放送しますんでね、ぜひ毎日見てください。親分客から金返せって言われたことありますか？うん、あります。あるですか？なんかさ、パッチもスロも手が落ちてくるの怖くないんだよねと。もっと怖くするなら、徹底的に怖くしてほしかったなと。あーエロドロ規制があるんで難しいんですよね。あこれ椅子と連動とかできたら面白くないですか？あでもどうやって連動させるんですか？配線で。おじいちゃんおばあちゃん死んじゃいますよ。低周波治療器みたいな、ベーみたいな。圧力キャバの異常、を得たね。今日はキャバだねってことなんですけど、
今日はいやもう終わってるでしょ。そう、同じ法律なのでもう終わってます。そうですね、私が帰る頃にはもう全店閉まってるんですね、残念なこと。誰が一番に当たりますか。うちの皆さん意気込みをどうぞ。いや、アゼックスが一番に決まってますよ。リング、はい、いやいやいや、鈴丸がここで一番を出します。いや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 、いや譲りますよ親分は譲ると、はいはい、なぜここだけダチョウ方式、今日予告何も来ないなと、まあ、マックスなんでね、ちょっと長い目でもうちょっと見てください。いやいや、なんかファイナルの方がもうちょい煽りあったような気がするんですけどね。そうですね、はい、打ってる感じ、圧力芦田マナナやって、アキナマナナよ。あー気持ち悪いやばいやばいやばい。鈴丸1ヶ月お休みってことはニコ生も出れないからねと。ニコ生出るよ。鈴丸は最近彼女とはどう。僕は旅行行ってきました、この前連休いただいたんで、ね、伊豆行ってきたんでね。はい、伊豆行ってきました。アデックスどう彼女。いや別に何もないですね。え、はい、もう老夫婦みたいな感じ。老夫婦何もないですね。何もない、はい、希望幸運対岸って、ことかお察しだねと。金色になれって文字出て当たったんだけど暑さどんなもんなんだろうなと。それ結構暑いじゃん。暑そうですね。ラッキーパート早い。ファイナルと比べて打ち込みたいと思わないな。いやこれね、打ち込めば絶対面白いポイント出てくるから、対岸とかどう見ても、正気、希望、幸運の類じゃねえか。まだ、筐体上の顔役ものってもっと上の方についてると思ったら意外と目線よりちょっと上だったのね。そうですね、まだエンブレム役ものすら動いてなくね。そうです、剣役ものって進撃アタックに比べて全然出番ないね。そうっすね、回ってないな。石と連動と面白いね。399は引けるのに 51% 引けないのはなぜと。それはね、偏りだからね結局確変範囲の800分の1だからね。そうですね、言っちゃえば。そうそう、そうなっちゃう。エンブレム落ちても緑じゃハイワル出してなと。そうね、店員と連動する台とかどうよ。椅子と連動して、連動なんてしたら漏らすわ、まだ椅子が振動すれば激圧的なね、うん。次日暮らしで目の前に包丁落ちてきてほしいな。危ないから。なた落ちてきても怖っ。リングは相当、恐怖度には凝ってるよと。呪音の時に実はいろいろあったからあんまり怖くできないんだよなと。あ、そうなんだ。腕に包丁落ちてくるよ、避ければ当たり。危ないよ親分、当てなくていいから厚い演出くらい出せや。いや本当ですよね、うん。長い目で見てください。1時間経過。日暮らしって次ありますか。ありますよ。あ、次はスロットですね、日暮らしもね。そうですね、はい。とりあえずシャワー浴びてきますね。いってらっしゃい。あ、出ちゃうよ。保留変化も煽りもないね。当たる当たれ。 28K で金色系1回発展しないね。包丁っていうかナタが、ナタね。あ、日暮らし、仮殺で包丁焼くものとか落ちてきてほしかったよなと。あ、今日時短から復活で10連だったから 51% 以上な気持ちになった。おー、いいね。まあそうっすね。ホール店員って子供できたら土日休めるんですか。あ、保留変化。え、保留変化。何色。青。青とかいいから。砂時計。あ、砂時計ね。そう。あー、青だね。休めますよ。おお。圧力は足玉なんか理想のタイプだっけ。あれはちょっとまだちっちゃいね。あ、それあれです、アゼックスが、アテックス好み。そうですね、やっぱり平塚で PFOG 見るのは無理だったか。はい、バチ屋で働いてて文句 言われた中で一番ひどかった文句って何ですか。何ですかね。ひどい、ひどい、すごいひどいっていうのはあんまないんじゃないですか。逆にない。はい、二人ともない。すごいひどいっていうのはないですね。平塚前さん、こんばんは。今時楽しいですか。こんばんは。楽しい。楽しいです。まだまだ当たってないんで楽しくないです。楽しいです。バケみたいになってるの。アデックスはモテそうなのに、なんか彼女とは長続きしなそうだよね。アデックスだって彼女いっぱいいますもん。そうですね。たくさんいますよ。隣がザジーを3回外してた。ガロー保留やパーフェクト、リーチ号背景とか全部外してた。マジで何も発展しないな。そうですね、平塚名物の寝台ディス放送ですね。2% って感じですね、ギロチン。あの顔の役物初めて見て超笑った。島を見てて顔だけニョキニョキ出て面白かったよと。もう出る瞬間ね、今日撮りますから見ててください。ファイナル全然当たらないのに発展してたから個人的にはこっちの方がいい。親分もう寝ていいやで。はい、おやすみなさい
なんだかんだで俺らってド M だよね。通常我慢してる俺らド M だよ、圧力が疫病え薬病神だと聞いたと。いやいやそんなことないよ、圧力ライターね。そんなことない、マジで鋼だな。ギロチン役物 な、ないかなと。首が切れれば大当たり、鈴丸うるさい青堀でワーワーすんな今当てる、今熱いよ今、今熱いよ。鋼なら激圧の 50% 言われてみればド M、 呪文で精神科医の団体から、PDSL にならん程度にしろって藤井に要望出た。あんまり業界人にすら知られてないけど。あ、そうなんだ、初めて知ったそれ。青堀とか空気だよ鈴丸、 50% ないな、鋼の青窓、は十分期待できたんだけどなと。親分消えろはあるでしょ、3世の抱き合わせでウィニングとか買って金色を初期で入れれなかった店に対しては何か保証みたいなのはあるんですかと。ないですね。親分眠そうですね。当たらないですね、はい。AKB はノコギリ役物あるの？絶対ないです。親分、あるんじゃないですか。同じリーチばっかりじゃねえか。つまるんだいね。これ何これ、親分やる気出して発言してみせろや。はい。おっと、何もで、展開なかったら眠くもなるよね。弱はい、伊地さん。マジュ、いいね、来る、青。今日ガロー保留赤外れたと。赤弱いのかな今回。ダメか保留赤でも。山瀬まみのモノマネして平塚のアイドル山瀬まみ。はい、平塚出身なんですか。そうですよ、平塚出身です。初めて知った。マジですか。じゃあ今も平塚に住んでるんですか。あ、それわかんないですけど。あとあの極戦の熊いるじゃないですか。はいはいはい、はい、あれも平塚です。初めて知った。もう今なくなっちゃいましたけど、うん、平塚駅前にピットインっていうゲームセンターあって、うん、そこによくいましたよ。すごい地元情報。はい、うん、ポンって。ガロは呼び出しボタンを押すのめんどくさそうですねと。いやあのねランプを消そうとすると挟まれる可能性があるから。危ないね、はい、その辺は気をつけてくださいね。ポンか。鈴丸金色になれは KS 台ですか。いや 3M 台ですかね、はい、これ。まだわかんないですけどね、今何回転ですか。646です。520です。462回転です。ほんとハマるね、うん。花嫁横取りリーチ、FON って何の略なの。フェイスオブネコ、わかんない。ダザム並みに当たらないですね。当たらないですね。このホラーって原作1話目のやつですか。さっきのやつ、わかんない。そうなんですか。原作がわかんない。フェイスオブなし。アトロクさんお久しぶりです。10万発で、あ、どうもいつもありがとうございます。こんばんは。脇くんな、脇ね。保留脇くんっていうの、あの極戦の熊の名前が脇っていうんです。保留赤何種類かあるよね。あ、そうなんだね、種類があるんですね。鈴丸、木早すぎ当たってねえだろ。当てちゃうよ。けど当てちゃうよ。略じゃなくて初代のエンブレム完成せずに発展の時にポンって音がした。もし、ガロ役物壊されたらどうしますか。親分が腕まくって腕回しながら来ます。はい。ガロ台の上に缶コーヒー置いてても大丈夫ですかね。絶対ダメですね。いやデモ画面の置いちゃダメです、はい。トツカ店マジひどいな。平塚でーす。トツカは本当にもうひどいなごめんなさい本当。トツカ店こんないいとこですよ、ね。ホールなら発狂するハマりやん。3人いる、3人してハマるとかさすが平塚ですね。まあ、いや、まあ、いつものことじゃないですか。はい、いつも通りです。何言ってんすか。リングが今460回ですね。はい。確かにいつか壊されると。今日は設定6じゃないんですかねと。パチンコです。平塚店はこんなにハマるんですねと。明日は家でゆっくりしておきます。いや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 、あのね、毎回ハマった次の日ね、そうすごいんだから。お店でね超出てっからマジで。そうそうそう、5万発とかマジね。本当にうち行きた方がいいよ。僕らがはめて出るみたいな。そうそうそう、椅子温めてるからね。そうそうそう、そう。やっぱり明日はリング打とうと。けど上に、なんか物を置いてたらセンサーで焼く物出てこないんでしょと。いや、あの多分ね置けないです。コーヒーとかなんか上に物を斜めになってるんで。なるほどね。FON は、装着した時がポンって聞こえるから。鈴丸当てちゃうよ過去いつかで。いつ当たるの。今でしょ。早く当てて、はい。やっぱり明日リング。けど、これもいいんだ。親分寝台に合わせてガロとリングのブルーレイ景品に入れた。いや入れてないです。
皆さんもし自分の意思で移動できるとしたらどこに移動したいですか。場所ですかね、はい、僕うーん新店がいいかな。あ新店ね、はい、やっぱ新店がいいですよね。新店、はい、親分うーん親分だってもう移動もクソもないですよ。平塚でいいかな。あ平塚でね、はめるの上手なんですね皆さん。そりゃそうです、はい、そりゃそうです、もう親分なんか何年生きてると思ってるんですか。もう通常時をやっぱ見てもらわないとね。そうですね、もう1時間切ったんですが、ブラクラ、繰り返す気ですか。本当ですね、当たんないですね。強楽が差し込む剣をパクって黒ひげリメイクするんじゃないですかと。剣いっぱい刺すとこ作って、ああまあそれはありだね。あー裏番組当たってるぞガロ。あすいませんもうすぐ当てますんで。裏番組、当たってんの。はい、はあ、ボタン使ってんなきっと。使ってないでしょ。プレミアムフェイスガールに接着、剤つけてもいいですか。ダメです。バラバラ。じゃあ最初からハマらせておいてください。お願いします。イエス。出す日はメールしてくれと。いやいやいやね、ちゃんとね毎日ね送ってるんじゃないですかメールはね。そうそう、はい。そういや天下列伝にあったな。お FON、僕らがはめて出すって卑猥ですね。君らがいくらはめようと関係ねえよわらわら。相模原はいいところ出してくれ、見せてくれますからね。見せてくれます。相模原は意外に引き強いんですよ毎回。誰が強いんですか。店長。実際に見たら台に迫力あるよねとありますね。座った時椅子あったかいとかイラッとするんでやめてください。平塚店の歴史、化け物語、ブラクラ、ガロ、リング最高だよな。最高だ本当にもう全然当たんないからね毎回。はめて出るエロいな。自分が、まあ、その中でも化け物はいいですよね。化け物中でも化け物語がいい、はい。歴代1位ですからねやっぱり。まさか平塚店で SE 突入してる台用意してないとかないよね。まさかまさかもう。あ他の放送行けば当たり見れるけどこの放送で見たいと当たるとか。ありがとうございます。当てます。当てじゃあむしろ俺打とうかもう。俺も打とうか。それ仕事して、ね、仕事して仕事、うん。自分が打ってる気になってハマれば次の日は出る気がする。おーそうですよ。ハゲマルなんかゲーないのか。ゲーはあんまないですね。アゼックスには平塚愛はないということですね、うん、よくわかりましたと。寝台購入台数値引きがないって本当ですか。あザルはないですね。はい。スズマルが一番、部下だっけと。そうですね。そうですね、はい、一番、はい、一番下になります。いや、鈴丸なんていたから、ハゲ丸じゃないの。おい、これ、そろそろエンブレムのや、エンブレム役物ぐらい見せてもらってもいいですか。あの、エンブレム役物ってそもそも何ですか。でっかく、画面にでっかくなるやつね。いやいや、もう見たいのに。はい、金色金にしてくれと。はい、こんばんは。お、金色か、こんばんは。こんばんは。一番打つ時間が多いの通常だからねと。そうですね。平塚店の女の子店員は可愛いですかと。めちゃめちゃ可愛いですね。めちゃめちゃ可愛いですよ。めちゃくちゃ可愛い。絶対一回来た方がいい。めちゃめちゃ可愛いです。皆さんあっちのハメハメはご無沙汰ですかと。なんで黙るんですか。なんで黙るんですか。なんかリアルじゃないですか。うん、あでも鈴間より横行ってますからね。あそうですね。アゼックス、トツカーニャの平塚版やってと。トツカーニャの平塚版、見てないからな。見ようよ。いやすいません。ガロ打つなら角台ですかと。もうどれ打っても大丈夫ですよ。今日も、どうやったら当たるんでしょうねというコメントが聞けるんですかね。正直プレミアで当たりまくる店の放送よりハマってる店の放送の方が信じられるっていう現実的だよね。外してもいいからエンブレムと顔くらい出してくれと。それぐらいは出したいですね。じゃあ 顔出します。それはいらない。顔出す。いらない。顔いらない。裏番組両方当たってるよ。親分が先に当てそうな予感がする。鈴丸には、は 2% のモノマネしてと。 2% 圧力打った方がいいんじゃないか。コメはスマホで読めるやん。平塚ってライターとか呼びますか。いや今呼んでないです。はい、平塚はこの引き弱がいいんだよね。もうそう、まったり放送。いや本当に当たんないですよね。よしアゼックス化け物行こう。
本当にカメラ届かないよ。あーカメラちょっと無理かな。剣が壁になって右側から見にくくなってていい。やたら見てくるおっちゃんがガードできる。あーあ確かに。なるほどね。今日は漢字遠距離なしアピールしてる。遠距離遠距離なしアピール遠隔ってことかな。このダイ 3D 群待ちでしたわ。あそうですね。あれこれ 3D すげえ酔いそうですね、目痛くなっちゃいます。はい、ハニマル早当てて当てるよ。天のダブル ID でも配信すればいけるよきっと。ないよ、うちには。このまま当たらないと3時まで放送になっちゃうよ。下克上、関西より最高、ありがとうございます。ありがとうございます。そんな鈴丸に下克上チャンス、好きな人クビにしていいよ。マジっすか。よし、ゴラムだ。ゴラム上でしょ。ガロ代いくらするんだろう。40万ぐらいですね。39万9000円です。はい、当たらないから鈴丸返信して。もう返信してる。はい、今日は当たりますか。大体ね、これ見に来る人、今日は当たりますかとかね、みんな期待してないもんね、大体ね。大体平塚店員は可愛いの、鈴丸特に誰が可愛いの、名前教えて。名前、うん、名前は出せないかな、ちょっと放送だから、ね。はい。今週10万持って平塚行きます。待ってます。待ってます。いやもう2万持ってきてるだけでいいです。はい。いや2万もいらないでしょ。そうですね。お店の小ひれのおさわりは無料ですか。ダメです。いや鈴丸に対してはただでできますよ。はい、はい、鈴丸のお尻だったらいかがでも触ってください。いかがでも触ってください。平塚店の女の子の店員ってスタイル以降多いよね。あらま、ああ多いですね。ああ、アクション。殴りたいこの笑顔、鈴丸の顔ね。鈴丸の顔だし、帰れ鈴丸さん。ハメハメはどうですか。鈴丸カットインは激おこ、大丈夫、今日当たらなくても明日もガロだろう。そうです。アゼクスは化け物撃てばいいやんと。もちろんカメラ引けないけど、アリア行こう。カメラ映さなくてもいいよ、化け物は音声だけで。裏番組当たりまくってる、めっちゃ面白そうだったぞと。そのね、感動を味わうためにはやっぱこうハマりをね、こう見て、そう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 、あーってなるのね。全部当たってたらね、つまらないでしょ。そうそうそう、そういうことだよ。平塚はアキナのアツナエディション導入した。アキナありますよ。アマデジ。アマデジはないです。はい。先週のファイナルでの引きはどうしたんですか、親分。いや本当ですね、先週使い切っちゃいましたね。鈴丸ってさ、田舎のヤンキーの顔してるよね。金色になりますか。なりますよ。なれないよ。はい、ソラリンゴは関西だね。顔認証ありますか。ないです。今日も儲かりましたかと。儲からないです。信頼価格相当下がったんだね。いやいや、ザルだけですよ。はい。探し物は何ですか。あ、大当たりです。大当たりです。中古100万だよ。そうです。まあ寝台の価格はね40万ぐらいですけどね。鈴丸へ、魔女っ子みたいに金色になれって魔法かけてよ、そしたら当たるよ。よし行こう。チチンプイプイのプイ、金色になれ。やめてゴラムクビにするなや、ゴラム面白いだろ。うお 3D 結構外したよと。鈴丸らしさは板前かと思った。あ、言われたことある、言われたことある。アクションなんて来て当たるわけねえだろ、疑似連来ないとあかんやろ。パチ屋の店員って他の店に打ちに行くの。行きます。行きます。世界遺産頑張って、頑張ります。早く当てて、眠い。当てる。現実的配信、それが平塚ですね。寝台の前日は休みだけど、本当に休みなの。いや休みじゃないですよ、地域によってですね、この辺は。はい。神奈川県は休みじゃないんじゃないですかね。この、はい。この台役物壊れてるんですか。壊れてないですよ。あ、壊れてるかもしれない。当てたら寝るから早く当てろ。はい。店員の女の子のお尻触ってもいいですか。ダメです。ガロー役物見たい。和子は当たった。いつも通り当たってないです。2台とも通常を見せる必要はないんやで。コメ読んでくれてるからこの街の時間が楽しいわ。ありがとうございます。励まる気もいい。鈴丸その声どこから出した。おえー、キモすぎ。鈴丸首よし、ボタン押そうで。足玉のやって、足玉なのだよ。バコ、リングはこの後ですか。そうですね、リングは今アゼックスが打ってるので、いいところになったら画面切り替えます。変なことリクエストしてごめんなさい。第2ジュース入れたことありますか。ないです。ないです。ないです。アキナとかリングとかブラカラとか疑似待ちじゃ、ない台増えてきたのに、ガロは相変わらずっぽいですよねと。
あ、そうですね。通常引っ張りので、当たるからこそ価値がある。はいはい。明日の放送まで温めておくのかなと。当てるよ今日。平塚最近ではどこら辺のホールに行きます。言える範囲でお話します。あ、僕はね、あの昔からなんですけど、うん、うちの店の近くに行きます。はい、はい、アデックスは遠出するもんね。そうですね。いろんなとこ行きますね。結構、はい、何市ぐらいまで行くの？何市、まあ、東京の方まで行ったりもします。あ、東京まで来るんだ、はい、あ、それは結構本当にね、パチンコ大好きなんだね、はい、自分は別にガロのあたりを見に来たんじゃない、平塚の皆さんを見に来たんや。あ、もうありがとうございます。ありがとうございま す, いま す, ジュース買ってあげるから早く来て。A パチで、今時期が145万で売ってる。わらわら、高い。こんな圧力さんが好き、ありがとうございます。2台とも稼働はまだですかと。稼働してますよ。残り40分、当たってない放送するからこの放送好きに行こう。親分ガロやって。ガロガロどうやってやんの。ガロガロ役のガロだけ。剣に天がぶっ刺していいですか。ヌルヌルになるからダメです。よし、鈴丸もう一回魔法を使おう。やめてー。なんか剣すぐ壊れそうだね。そうですね、この放送聞こうなの偉い人も見てますか。見てますよ。圧力のコメ読み大変そうだな、頑張れよ。ありがとうございます。いや余裕そうですよ。いや全然余裕。加速しろ加速。加速しなくていい。加速しなくていい。KSK、やめて。大道指定はどうでしょうかね。ああ、それはありですね。平塚はこの後の手落ちた。手落ちた。手落ちた。アデックス手落ちた。アデックス手落ちた。アゼックスのリングが手落ちたそうなので、画面を、リングに切り替えたいと思います。両方とも落ちましたね、手、うん、両手落ちた、はい、当たる。なんかしょぼしょ、しょぼそうですけど、しょぼしょですけどね。しょぼしょ、当たる、はい、リング当たる。そっちかーいって。覚醒はあかん、マジか。ちょっと、いや弱そうだな。ダメだろこれ、手落ちたのね。ダメだろ、まさかのガロではない。ダメだ、もうやむ、手落ちたのに、うん、ダメ、はい、ダメだ、はい、はい、ありがとうございました。はい、はい、ありがとうございます。ちょっと誰でもいいからもう当てようよ。もういいよいいよ今日は。あ、ちょっとアデックスチャンスじゃない。え、アデックスチャンスじゃない。そう、今なんか出ました。あのね、文字が赤かった。赤かった、ちょっと赤かった。赤はさっきから出てますけど、そうでもないですね。そうでもない。カウントダウンの文字赤熱いです。いやもうさっきから熱い熱い、外しまくってます、はい、親分って何歳ですか。42歳です。はい、親分喋りやわら。親分はプライベートで宇宙に行かないんですか。プライベート宇宙行きますね。あ、宇宙行く。はい。何を最近打ってるんですか。いやー、あのリングを宇宙に。あー、パチンコの。はい、行ったんですが、打てなくて、打てなくて、ルパンを打ったら負けました、ええ、まあ負けますよね。ハゲマル首、アトロクさん最近はどこで打ってますかと。都内ですね。鈴丸魔法のせいで今日は当たりません。もしかして、ガロって当たりないんですか。ありますよ。他の放送は ST 中でした。こっちは点々点々通常時です。アトロクは、コメしっかり読むから好きなんだよな。ありがとうございます。だんだんアトロクの、当たらない言い訳に奮闘中。そっちかい、覚醒はあかん。まさかのガロではない。要は親分歌歌って。歌、うん、歌ねえ、グフツリ殴れた。ありがとうございます。時差落ちで覚醒行って殴りたくなった。草深い日、 ST 入るまでやりますかと。時間があればやりますよ。やりません。はい、時間があればやります。早く当てて、当てなきゃ。鈴丸カメラ目線でラッシャーですって言って。ラッシャーです。やめて。ダザムいる、いません。リングは、一時停止と変動開始時の大待ちだと思う。非行な本社より伝達、寝台のネガキャンをする社員は移動です。ネガキャンじゃないですよ。こんばんは、平塚店で大当たり、未実装ですか。ありますよ。今時期はダサく、そんなことないと思う。カウントダウン赤は発展次第ですよね。そうですね。手落ちがない時点で終了ですよと。アトロクさん最近どこで打ってますかと。だから都内だと。平塚さんと、戸塚さんはなぜ引き弱いんですかね。ツカがついてるな。ツカがついてる。でもね、戸塚はまだ引いてるよ。
そうそう、うちも先週は引いたよ。いや、一番ね、引きどこが弱いですかって言われたら間違いなく平塚ですから。もうそれが売りですからね。断トツ、断トツ弱い。親分、ルパンがヒットするって、予見してましたかと。あ、まあ、そこそこするとは思いますけどね、うん、ここまでするとは思わない。なるほど。圧力は好き、金曜日のおにぎり、なんとかさんは嫌いと。そんなこと言わないでくださいよ、ね、ぜひあのキコナチャンネルね全部見てください。そろそろまずい時間帯だぞ。当てるよ。リング疑似なしで当たるけど ST はマジケース、リングの方が先に当たりそうで怖いな。圧力さんの米読み最高ですね、ありがとうございます。皆さん女性スタッフをスケベな目で一度見たことありますか。あ、もう鈴丸とかよく見てます。頻繁ですよね。やめやめ。マックスならこれくらい当たらないのだらだよね。そうですね。CR 金色にならない画廊くん、ラッシャーこっち向いて、平塚の売りって寝台で当たり来ないところだよね。ガロに釣られてきたけど放送自体がすごい面白い。ありがとうございます。ありがとうございます。関西の松浦より圧力の方が最近好きだよ。おー、嬉しいですね。圧力さんね、やっぱそうコメント読むのがいいっすね。そうですね、はい、僕はね、もうできるだけ全部拾いたいんですよ、コメント。もうあの、どんなにね、加速しても、どんなに加速しても、どんなに加速しても全部拾うから、はい、全部拾うから行こう、みんな加速してみよう。やめよう、やめよう。実際にやってみた。こんなに回らない台しかないんじゃ、ちょっとな、もっと回れば行くんだけど、明日来てくださいよ、明日。圧力信じで当たれ、そろそろ当たってよ、やって、と。ああ、動け動けのやつね。わあ、生打ち見れるなんてやったーと。ありがとうございます、こんばんは。ここの放送いつも通常だから、ラジオ感覚。これじゃあガロも仕事なくて暇だよな、と。むしろ何週連続で当たらないか挑戦してみてよ。今だけは当たってますからね。当たってないですよ。当たってない、じゃあ、いや、あの、他の放送で。あ、他の放送ね。今何回出るんですか。764です。627です。538回です。はい、ありがとうございます。ガロの汚れが溜まっていく。この台もしかして初代綱取りの地獄モードみたいに990分の1なんですかね。まだ1時間以上打って保留変化あって、一度だけ CR ラッシャーになれ。ガロ出番ねえな、寝るわ。気候な出へん。いやいやいや、そんなことないよ。当たり前だ、軍資金そこ尽きるよ。1時間以上打って演武役者すら動いてないっていうね、と。 CR 鈴丸ラッシャーになれ。ヘロ丸首打ち手ポンコツすぎるだろう。1K30 くらいにしたら打ち行きます。お、戸塚じゃん。あれ、戸塚じゃないです、平塚ですよ。ガロはボーダー低いから回らないのはしょうがないんだけどね。そうですね、あそこの込み読みいいよね、と。デコ丸は映らないのがいいよね。いやいや、え、僕の顔覚えてよ。台すごく殴る人いる、厳重注意して。はい、怒るよ。はい、これは遠隔ですわ、白目。残り30分、そろそろ3分クッキングした方がいいんじゃないですか。あ、ほんと、もう30分前だ。よし、3分クッキング行きましょう。じゃあ、親分、これ打ってもらってもいいですか。はい、はい、じゃあ、いまいちの台を、披露します。はい、親分、ちょっとね、必殺技を出すときは行きましたね。親分、ちょっと台動してもらってね。はい、アゼックスも必殺技使った方がいいですか。アゼックスも必殺技使う。いいよ、やっちゃいますか。やっぱあの電子レンジでね、3分温めておきましょう。はい、お、はい、時短だ。はい、ということでね、親分の台は時短。そして、アデクスもね、リングもね、こちら SE に入ってる台がね、偶然ね、偶然あった、偶然、偶然あったということでね。こちら、皆さんね、そろそろ退屈してる頃なんじゃないかなと思いましたので、ちゃんとご用意してますよ。ちゃんと、ちょっとね、皆さんのご要望にお答えできるように、う、今日はね、ちゃんと用意できましたよ。はい、ね、これでね、ちょっとね、皆さんね、時間をちょっとね、潰しておいてもらえたらなと思いますね。はい、まあ時短なんでね、これ確変じゃないんでね、ちょっと当たるかどうかは分からないんですけどね。まあ SE 中はこんな演出になるということですね。はい、アテックスの台はこれは SE100% の台なので、リングは、はい、SE ですね。これをどんだけ駆け抜けるかがってことですね。そうですね。はい、はい、SE ちゃうんかって。 SE じゃないんですよ、これはね、時短ですね。はい、時短、皆さん見ててください。はい、はい、コメントが加速してるぞ。よし、おかしいぞ。いけいけ、ちょっと待って、ちょっと待って、もっと加速しろ。やめて、あの、全部拾ってくださいよ。あー、すいません。目標4桁ですか。平塚のガロ出番なくて寂しそうですね。親分の段前々ね、親分の期待を裏切らない信頼は何ですか。ガロです。お、赤。え、
が赤赤なんか赤いよ。あ、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、もうリングとかどうでもいいよ。ガロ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 にしよう。ガロにしよう。ガロの鈴丸の台が剣、オッケー、剣、赤なん、赤保留が来たから、こっちな、剣来たよ、剣。ほら、5000体ちょちょ、鈴丸チャンス。もうリング見たい、リング見たい、ちょっと待って、こっち、ガロ、剣だ、剣、剣、剣、ガロ、剣、剣、ガロ、剣、逃げて、行くよ、剣。うら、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 リング当たっちゃったよ。当たっちゃったよ。おけんすごいけん。けんやっつけて。けんブルブルするブルブルするブルブルする。けん映して。けん映して。けん映して。けん頭邪魔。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 うらあ。残り全体。はい、残り全体。当てちゃうよ。当てちゃうよ。当てて当てて。当てちゃうよ。当てたら。これ当ててもリーチですから。当ててもリーチ。おゼロ。おゼロ。そういうスーパーリーチに当たって。お、なんだ。お、ガロースSP リーチ。おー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 、ちょっとコメント待ってね。やっと来た。コメント拾いきれないからちょっと待ってね。リング当たっちゃったよ。当たっちゃったよ。頭取れ。頭まだ出てないから。これ何リーチ、なんか弱そうだけど。これ頭この辺にしといたら出ると思う。あんだけ、本日初のエンブレム、これは期待。ほうほう、なんか3体で、3体夜か、3体でよ。ちょっと鈴丸、ほんと当てて、当てる、ほんと当てて、頑張る、ほんと当てて、本物を見せてやる。熱いリーチだよ、熱いリーチ、これ熱いリーチらしいよ。3体だから、あ、けど白だよ。これ当たった瞬間、ちょっと引くか、上があるから、上見たいよね。なんか長え、リーチ長え。何、いやー、緑、あんだー、緑かー、緑は弱いか、弱いっすね。うん、ガロ仕事するで、はい、終了。さあ、さあ行くぜ。まあまあ熱いやつ。鈴丸魔法使えよ。外れるわ、まだ分からん。原作では絶対勝てない。原作で勝てねえんだ。上来い、上の役物を取りたい。俺は当てろよ。鈴丸を外してくれると信じて。あ、けんだよ、行くぜ。うらー、おー、おー、来たー。どこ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 、これ上出ないの。いや、剣、剣刺して、あ、来た、あ、来た、あ、あれ、ハム、ハム、ハム、なんでハム、ふざけんなだけ。触ったからだよ。触ってない、なんでハム、触ってない、触ったよ今。何やってんだよ、マジかよ、何やってんだよ。ガロ半分しか頭くっついてねえから、マジでやべえ。まあ当たったから、はい、とりあえず確変入れよ。そう、入れる入れ、確変入れよ。頑張る、頑張る。いや、とりあえず当たったからね、はい、うん、とりあえず当たったからね。いや、よかったよかった。松本さん、はいはい、コメント読み切れる。読み切れない、もう無理。もう全然無理、今日全然無理。戻ったらちょうどおいしこってねえじゃねえかよ。え、もう壊れてる、神回。もう壊れたんですか。指を刺すと止まる、覚えた。ほら、親分の台リングに変えよう。ああ、時短、あと何回転で抜けますか。あと10回転ぐらいで抜けるんで、そしたらじゃあリングに変えます。何回転で当たったの。641です。はい、平塚最高だ。確変確定なの。いや、全然確定じゃないですね。これで勝てばじゃないですか。はい、このあの大当たり中にまた一緒ですね、その辺は。昔のガルト20万円払えば、直せるよと。親分鈴丸が壊しました。20万円請求します。壊してない、壊してない、リングいらない。給料なら天引きです。やめてー。学園なら頭完成したのかな。いや、そういうわけじゃないんじゃないですか。これ学園だったら頭出んのかな。あ、そう、ありえるかもしれないですね。ちょっとカメラ引く、カメラ引く。ダメだダメだダメだ。あー、残念。ビジョンなしかと。おい、渡辺さん男前やったのに今回の戦う敵微妙。真面目に連打しろ。連打したら真面目にしたって。お、親分もチャンス。親分倒して。あー、ダメか。何してんすか、ランマ。親分頑張れってことですけど、ダメですね。役物多い。あ、時短が終わった。はい、幼少期モードに入っちゃったんで、じゃあちょっと、カメラ位置を変えますね。じゃあこっちをアゼックスにしようかな。こっちのカメラをアゼックスにして、
ちょっと待ってね。大丈夫ですか、はい、で、こちらのカメラを、鈴丸のラインを映しますので少々お待ちください。引き戻さなきゃいけないですからね。はい、闇テラス突入。はい、こう鈴丸、はい、分かってる、分かってるよ、分かってる、当てるよ、ここで当たれば100円だよ。そうそう、あ、ここで歌選べるんですね。歌選べる、はい、はい、はい、何がいいかな。あ、お、なんかどうだ、いいよ当てて、いいよ当てて、出ちゃうよ。さあさあさあ、はい、これどういう感じになるんですかね。うん、これ どこだザルバ復活まだあるで、頑張れ親分、復活10パーパーズ、ガロいじけちゃったからもう出ないよ、当たった、当たった、この引きの弱さ、当たった、はい、当たった、当たりました。あ、緑保留、緑保留、うん、はい、時短の緑は弱いのかな。はい、放送までの1週間何してたんだよ、次は壊さないようにね、もうみんな役払いした方がいいよ。ボリュームはバンバン変わるけどリーチかからない、引き戻して PFOG のバトルリーチ、家庭系見せてよ鈴丸、ガロ VS 貞子、だから真面目連打しろって、何してもダメダメ、見せ場を大事にする鈴丸。おやぶん、カメラが移動できないんですけど。おやぶんリベラー、おやぶんもちょっとチャンスになってるってことね。はい、リングのあさり感好きやけど好みは多少だなと。ダメだ、当てる過程を見せてほしいんだけどさーと。そうですよね、保留の種類増えたから緑の信頼度下がってるらしいと。なるほどね、連打が足りなかった、さすが平塚だ、わらわら平塚店の認知上。そうですね。さあ、あれアテクスはスモールだからラウンド数少ないですね。はい、はい、4ラウンドですね。はい、こんばんは、明日行きます、待ってます、待ってます、待ってます。さあごめんね、明日ね、鈴丸お休みです。あ、鈴丸はお休み、はい、アテクスお休みです。あれ、はぁ、親分は、親分は自分はあのちょっと進展の手伝いに行かないじゃん。あー、なるほど。あ、伊勢崎ってオープンはまだ決まってない感じですか。オープンはなんかもうそろそろ決まりそうですね。もうそろそろ発表されるとですね。はい、はい、あ、なんか店長が水曜日に出るらしいです。あ、本当ですか。うん、なんかあの横須賀の放送に、はい、突撃するやしないや、なんとということなんで、皆さんぜひ水曜日に見てください。また緑保留、緑保留、はい、はい、お、いや緑はなんかもう弱い、ガロだけでいいのにリングを置いとけよ。連打が足りないんで、こんばんは、明日行きます。連打あと200回は、足りなかったね。親分当たりそうなの。全然当たりそうじゃないですね。ああ、え、赤文字、赤文字、あ、エンブレムだ。おお、親分、親分すごいな、なんかさっきから。カメラを、カメラいなくなると、ま、カメラをまた、やっぱ緊張すると当たんないんですよ。俺これ当たったんじゃん、攻撃になった。おっと、ちょっと待ってください。ちょっと親分の台が熱そうなんで、カメラ移動しました。じゃあこっちを、こっちをまた鈴丸の台にやまーす。アゼックスの、アゼックスのリングはね、見せ場がない、リングはねもう古いっすからね、やっぱ今日はガロでしょう。はい、切な、切ないな。はい、さあ親分も仕留めてください。ここで緑だよ。あ、緑はちょっと弱いかな。はい、圧力パニック中。何グゾン、え、なんか音がね、何、こっち映した方がいいんじゃないの、これ。あ、親分なんかこっちが、アゼックスこっち打て、こっち、アゼックスこっち、ちょっと親分こっち、俺がだいぶパニックになってるよ。アゼックスガロ打って、ガロ何映していいか分かんなくなってるよ、もうもうリングいらねえ。ガロ、ガロ、ガロ、ガロ打って、ガロ、パニック、パニックってなるじゃん。だいぶパニックだよ、もうめちゃめちゃだよ。あれ、それそれ埼島候補じゃないの今の。今ね、この台ね 3D 予告が出てた。
3D 予告が出てて上の仮面が開いた。65%ですよ。ちゃんとしろよ、ごめんね。だってみんなどれ打ってんだかよく分かんなくなるんだもん。なんか熱そうじゃない、それ。これは当たるんじゃない。だって上の役物の土地だから 65% 以上だよ。あ、確かに、うん。これ外れたからって俺のせいじゃないですよ。いや、もうそれアゼックス座ってたから。おー、すげえすげえ。あ、ヒョウ柄 3D。 え、何柄？なんか変な柄、ヒョウ柄みたいな。ヒョウ柄？ヒョウ柄なんかないでしょ。ゲイか白がヒョウ柄みたいな感じでしょ。それあれ、まあ、震えてる震えてる震えてる。あれ、白。さっきも白だった。これでいい？これで見える？アデックス、剣を押し込め。おーし、おー、この後にガローで上がガギーンって、おいー、おー、おー、取れたー、やっと取れたー、やっと取れたー、完成。そして鈴丸の時短が終了した。はい、おめでとうございます。これ確変にしてね。いやいや、頑張ります、ね、頑張ります。はい、こんな感じ。角ニョッキが遅くて笑うと。なるほどね。なんとか放送ノルマクリアは、おめえありがとうございます。ありがとうございます。こんな感じなのかと。今度 ST 入れてくれるよね、アゼックス。いやもう自分が打ってたら台じゃないんでね。収納見てて。次は釣りバカで、仕込んでたら台ですわね。筐体上に、役物欲しいよねと。あとは ST さえ入れば確定音鳴ったの、あの音。なんか確定音みたいな音だったよ ね。ピロロロロみたいな鳴ってましたね。確実に、隣のハマってるおじいさんにパンチされそうな顔役もの。この、バタバタ具合感がだいいな。ST 行かないのが平塚店だがと。連打本気でやれよと。連打本気でやれますよ、はい、任せてください。はい、軍の音じゃね。そう、軍が出てた。蹴りばちゃんサップ、釣りバカってパーフェクトオブ西田敏行。いやー、連打して、アデックス。ガチで押せ。おー、来た、来た、来た、またこいつが出てきた。収納見たいんでしょ。収納見て、収納。これいつ収納されるの。分かんない。召喚解除で。しかも目光ってんじゃん、これ。わ、すごい、すげえ、目が光ってる、光ってる、光ってる。ここでも出るのか。危機回避すごいね。もうちょっと引きで取ればいい。すごいね、これ。やっぱりこれ閉じる瞬間ってこれラウンド終わるときか。いや、召喚解除ボタン押せばいけると思います。あ、左上にあるんで。左上に召喚解除ボタンっていうのがあるから。でもこれ最後まで取っとけば。そうです、ね、せっかくだからね。あ、そうです、ね、あ、これは持って帰っていいんですか。ダメです。さすがの連打力、欲しいな。誰が考えたんだろうな、この役物。すごいね。あ、またキュンキュンって言ったね。これ結構ね、綺麗に収納されるんだよ。SE 入ったから明日会社休みを頑張れ。ガルト気づいてよ、普通に押せるよ。押せますね。左の台の上の左側にボタンでしまえるんですけど、なんかせっかくだからね、もうちょっと。おー、しまう。おー、おい、しまった。はい、ありがとうございます。はいはいはい、ということで。なんかもうやり遂げた感がね。今日はやり遂げた。いや、なんだ、いいタイミングで番組になりましたね。今日はね、本当にね、やり遂げた感があるんでね。まあまあ、あとはこれもシナリオ通りっていう。そうですね、まあ平塚通りね、平塚のシナリオ。いや、もうこれ親分が書いたシナリオ通りですから。はい、家に飾ったら、邪気払えそう。マジこの役物カウンターで見えねえ、カウンター見えねえなと。見えないしね。頭も剣も考えた人、天才。店員呼べなくなるな。召喚解除したら確変終わるんでしょ。ガロの顔を貞子の顔に変えていいですか。いや、変えたら絶対面白いです。
次手挟まれてみて。かしこまりました。最後の20分くらいで追い打ちかけたね。そうですね、平塚いいね。リングが当たってる。通れる。あ、リング当たってる。初代チャンスが見たい。あ、初代チャンス見たいですね。各演中のね、知り上がりの規模のチャンネル、上に財布を置いてるとガロに持っていかれるのかなと。開かない？食われますね。はい。お疲れ様です。おやすみなさい。おやすみなさい。それしたら意味ないよ。手を挟んで壊して弁償しようよと。なんでいつもケツ上がりなんだよ平塚。指近づけたらまた半分しか出てこないんじゃないのかと。そうですよね。センサーついてんの、うん、なことないでしょ。親分、私と結婚しよう。あ、いいね。初代チャンスって何ですか。初代チャンスってあの ST 中に初代のなんか V を狙いみたいな、なんかあのやつで V に入った時のなんかそれももう決まってるみたいなんですけど、演出的にあるっていうね。さすが戸塚やな。平塚です。はい。セーターついているって聞いたよと。右打ちでの保留のたまりも、悪いのかよと。最悪の筐体だなと。なんか上の役物のセーターなんかあると役物作動しないらしいよ。これ 3D の時気持ち悪くて酔う。酔いますね。出来れの演出です。そうだよね、確か初代演出ってね。おっとあーダメか、うん、3回続かないとダメかな。今日朝一6回転で当たったけどその後1100ハマって帰ってきたわと。あね、マックスだからね。戻るときは早いねと。ね、4だかな。三強さん、これパクってダースベイダー役物作りましょう。役物じゃん、邪魔で呼び出し押せない。そうだね、本気で連打したかもな。おお、アゼックス一皮むけろよ。任してください。軍の音じゃね、箱根4だね。そしてスルー、それが平塚クオリティ。だから鈴丸リング打てよ。リング、うん、リング打つ。リング打つ。いや、ガロ打つ。あ、ガロ打つ。駆け抜けるんでしょ、トツカ店だからと。音、あー、でもまだ90あるよ。明日うちに行きます、楽しそうと。お、なんか変な音になった。赤保留の上に金保留ってありますかと。いや、レインボーかな。あ、緑。何連が最高でしたかと。今日最高何連ですか。あー、リモコンないの。ない。ちょっとわかんないですけど、一番出てても19回ぐらいですね。まあ、夕方からなんでね。レインボーだった。いやー、アゼックスやったね。やりましたね。1回は来た。いや、1回は来ました。よかったよかった。ガロコイン、はい、レインボー。この子かわいい。かわいい。平塚ってどこですか。神奈川県平塚市ですね。ぜひ一度遊び来てください。 OKOK。 はい。あ、またかわいいですか。これ上の役物も閉じてますよ。あ、出てますね。はい。手挟め。OK。 今日17連が最高ですね。はい、17連、はい、緑はごめん。大阪は8月3日からかな。そうですね。鈴丸のガロの通常なんて見てもしゃあないだろ。当てるよまた。アゼックス、その ST は自力で引いたんですか。いや、自力で決まってるじゃないですか。自力ですよ全部。自力ですから。はい。レインボーの、輝きがダサムに負けてるぞ。このレインボーは、今台からかなと。あ、今の台からかな。そうですね。チーズ、その顔に輪っかかけて戻らなくするのが夢なんだ。やめてください。壊れますから。そのガロ、花屋の娘ね。かわいいですよ。自作に決まってるじゃないですか、震え声。まあ、残り10分なんでね、あと2回ぐらいこう連チャンさせてほしいですね。そうですね。鈴丸は当たらないからおこなんですか。当たったじゃん、さっき。ちょっとだけ。そうだよ、当たったんだ。ニコ田のおかげでタイピング早くなったわと。おお、いいですね。次の海はフェイスオブダザムが液晶から飛び出てくるらしい。海関係ないでしょ。いや、今週も平塚最高です。ありがとうございます。ありがとうございます。これ曲は選べるんですか。最初選べた。選べました。
あ、いや、大当たり中は選べないみたいですけど。あ、大当たり中は今回は選べない。多分最初のラウンドだけ選べるんじゃないですか。なるほど。キコーナの偉い人ってメガネかけてる？かけてないですよ。偉い人ってどの人？どのぐらい偉い人？老眼鏡。かけてる方もいらっしゃると思います。はい。160回転あると、止め打ち疲れるな。サンツガルのやつイケメン掘りたい。親分空気になってるぞ。はい、なってます。スーパーガロボーナスだっけ、あれ猪木の道ボーナスみたいな感じな。保留レーンじゃないですか。明日仕事休みなの。おうち行ってくださいガロ。行ってください、はい。ストレインには劣りますね、アトロキさん。そうですね、やっぱストレインが最高ですね。ガロフェイス型よりはハゲマルフェイス合体にしよう。ハゲマル合体。これいくら儲かるのと。いくら儲かる、それは運次第じゃないですか。やろう。これ V 入れた時に音違う時あんのかな、また。いや一緒だと思いますけど、ね、はい。岐阜県にも気候ができたらなと。親分、岐阜県まだまだまだ先でしょうね。はい。親分はもうお眠の時間なんだよと。いやー、当たんないですね。そうですね、着メロはあります。あ、着メロやっぱあるんだ今回。はい、闇テラススタート。この間はですね ST161 回転ですよね、ありまして、大当たり、確率 109分の1ぐらいということなんで、161回転以内に109分の1を引く簡単なお仕事ですよ。簡単じゃないですよ。簡単なお仕事、うん、まあ1回当ててますから。はいはい。この右の感じだと実質ボーダー 18.3 ぐらいじゃないのかな。群馬に出してくれ。群馬ね、群馬、関東全部出してほしいですね、とりあえず。とりあえず平口書店に遊びに来てください。とりあえずね、はい、はい。おっとこれはこれはどうだ、アベックス止まれ。ほいほいほい。おお、剣が止まったぞ。剣刺すんじゃないの。押して。うーわ何回見せて当たった？刺さる。右も左もリングの方が優秀なんだよな、ボーダーも大層なしと。V の時確定音あるよ、今日聞いたと。プシュン、うざってなりそう。まだかからんのと。当たってますよ、今。ST 中です。画面向かって左側。嫌な演出すぎるだろう、今の。剣ってブルブルしますかと。ブルブルします。はい。親分、ドル箱積んでる人を見て羨ましいと思う？思います。三重県に気候なってありますか？ありません。はい、すいません。防弾17じゃガチガチに締められそうだな。釘は営業通りですか？これはね、釘はいじっちゃいけないもんですからね。ハンドル右にあるのは剣、左にしろよ。そうなんですけどね。これ台開閉できなくなっちゃいますから、そこにあるとね。ボタンを押させて剣を押させて外れかよ。そうですね。剣押しっぱだと、ずっとブルブルしてるの。どうですかね。あ、ブルブルしてましたよ、当たってる時。はい、はい。平塚市に聞こうのありますか。あります。ありますよ。平塚駅の駅前にありますからね、ぜひ遊びに来てください。あと40、四十肩なんですけど剣は押せますか。押せますよ、大丈夫ですよ。はい、棒がブルブルエロい。鋼ファイナル金色ランキングつけるならどうですかと。金色と鋼とガロファイナル順番的にはどういう順番ですかと。あ、どうすかね。金色ファイナル鋼、そうですか。親分、いや、ファイナル金色っていう。ああ、まだファイナルのがいいかなっていうね。その辺は多分個人差あると思いますね。剣ちゃんとにぎにぎして、その剣察すると、なんか 出ますか。出ないですよ。いや、出ません出ません。初期ガロが一番、うん。半時計回転保留見せて。半時計任せてください。はい。正直金色はマジ面白いと思うと。親分、おこなんですか。
うん、大丈夫ですよ。はい、右、何回転ハマりですかと。あ、で、あ、鈴丸今186です。はい、ババが剣ガシャガシャしてるのが目に浮かぶなと。確かにね、もう一回ぐらい当たりみたいな。アデックス頼むよ。アデックスそれで気持ちよく終わろうよ、はい、今日は一撃2000発ですか。約2000発です。剣を押すと黒ひげは飛び出しますか。飛び出しません、ね。親分ジジババには優しく接客してね。はい、大当たりしてほっとして、なごほっとしててなご。今回の歌しょぼくない。しょぼいっすね。うん、今時期ファイナルより台がすごいから感動するぞ。映像もすごいと。確かに映像結構すごい、うん、すごいですね。なんか時間効率悪そうだね。ジジババより俺に優しくしてね。実際鈴丸的に今までで面白いと思った機種なんですか。今までで面白いと思った機種結構ありますよ。ルパンもそうですし、うん、お、ボタン、ね、ボタン保留、緑シャッター、ボタン保留、ボタン保留、うん、お、キリがない。キリがない。キリがないですね。特に好きなのは、特に好きなのはパチンコだったらやっぱルパンじゃないですか。最近であれば、ね、はい。大上の、ガロの役物って出てきて外すことってありますかと。あります。リーチの時点で発生した時には 65% 以上だったそうなんで、まあ、35% は外れますね。相変わらず電池は高速パカパカですかと。そうですね、はい、早いです。バックでお金集めるとき怖くないですか。怖いですね。おお、赤保留、赤保留、なんか音、赤保留だ。おそれあれガロ保留じゃないですか。なんかガロ保留、はい、うん、レインボーに行け。あー赤か。あーでも赤保留来ました。寝落ちしてて今見に来ました。そろそろ終わりな感じですか。そうですね、そろそろ終わります。ガロ保留、おそれ70%、ほぼほぼ確定。チャーマン星3つ。いやーこいつ弱いですから。こいつ弱い、大丈夫ですよ、はい、星3つ反撃1撃目。なんか音鳴った今。なんかこれ鳴ってるよね。鳴ってる鳴ってる。え、これ確定ですか。当たりじゃない、これ当たりじゃないですか。あ、出た出た出た。おお、来ました。プレミアムみたいな感じかな。一撃で決まったからね。そうですね。おはい、おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。金色牙だ。おお、おお、ほぼ確定。日本語変だよね。まだ熱いよ熱い。え、親分熱い。あ、親分も押してる。ホラーを撃退せよですかね。ちょっとね、アゼックス大当たり中だから親分の台、今親分の台に移してます。はい、倒せば発展ですかね。おー、ゼロ。おお、まだブルブルしてる。あ、ブルブルしてる。はい、ということでガロSPですね。はいはい、親分このリーチは何リーチですか。これ何リーチですかね。親分見せばきたよ。ぶっちゃけ、今時期はインパクト強いけど、この感じだとファイザーにも客全然つそうだねと。ダメだこれ、頑張れ親分、今時期になれ。あ、軍来ないですねと。ちょっと弱いかな。ベズルリーチ、うん、4点、星 3.5。 はい、ほう、ベグル。なんか S1 個1個ハードル高いんでね、そんなリーチになればいいのになと。今回 FFOG の時にかかってたおーって流れるってことなんですけどね、わかんないですね、ちょっと。軍加工で、効果伝と空気だねと、はい、公式の動画で終わりました。始まったんだねと。はい、じゃあこれはダメなやつだね。あ、でもほら絵が綺麗だね、これ。綺麗ですね、青か。
坂本さんが外しまってた。はい、だねー、親分。だって、青だったもん。青はね、ちょっと弱いですよね。アデックス会長だ。アデックスは、2年。復活は、復活は、おお、親分、親分復活、親分やった。さすが親分。やっぱり出ましたよ。シナリオ通り、今日は全員大当たり。やっぱりね、こういう風に見せてくれるんですよ、親分。やっぱりこの閉店間際みたいな時によくあるんですよ。はい、はい、カメラ、アデックスと、じゃあカメラ、アデックスと親分にしましょう。どうがいいですね。はい、ちょっと待ってくださいね。アデックスがまた SP に、ちょっと待ってください。はいはい、あれだな。親分、確認入れてくださいよ。復活復活したんですかね。頼みますよ。出てくる瞬間が見たいです。さすが親分、外れると思ってたよ。スルマンの顔のせいで感動、薄れたわ。最後に当たりが止まると、閉まるよね。そうね、あれ今日当たりないのってスルマンだけだっけ。当てたよ。スルマン当たりなかったよね。とりあえず当たるのは今週だけかな。とりあえずこの時期になればチャンスある感じかと。親分頼みますよ。親分連打連打。おい、来ました。やっぱりね、ガロはね、こうじゃないとね。カップ編いけなかったのは鈴丸だけだな。そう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 。さすが親分ってコメント来てますよ。もう閉店前より来てこいましたよ。鈴丸顔が当たってないよ。エンブレム反対だったから C でしょうと。あ、反対だったんだ。楽しい、天使の配信もあったので見に来ました。ありがとうございます。当たる顔じゃない、鈴丸ってガロ好きそうなのになんか残念ですね。え、ガロ好きだよ。え、ガロ好きだよ。単発だから残念ですね。酒パワーのガラ放送から来ました。ありがとうございます。ヤクモのエンブレム逆は別に ST 確定じゃないよと。大当たり確定レベルかな。ほう。ケンヤクモの隣の客が勝手に押すなよ絶対。そうですね。復活は ST 入るイメージなかった。鈴丸好きだとファン減るやん。フェイスオブラッシャー、自己放送かと思いましたと。鈴丸ね。自己ね。わら、今回もノーマルビターあるのかなと。どうなんすかね、ビター当たりどうなんすかね、本当にあるのか、ね、わかんないですね。ガロ愛が足りないんだよ。申し訳ない。今作もフェイスないのか。フェイスありますよ、上に、台の上に。酒場の、裏番組から来たけど無事に当たったんだね。当たりましたよ、ギジさん。だからカメラ移動してからやめてって言ってんの。ガロはやっぱかっこいいと。輪転役ものも作ってほしいなと。そのうちつきそうだよね。台の上のガロが出るときに手を挟めたら面白いことになりますよ。あとカメラ忙しいね。忙しいけどだって今 ST 中だから ST の方がいいでしょ。ダメ、チャンスだからダメ。はい、当たりそうだったら言う。はい、お、SP だ。ゴーテンね、ごめんね。先週リングに、今週ガロで来月 AKB お疲れ様です。そうですね、注目機種がどんどん出ますね。はい、お、緑、お、緑保留。アデックスは緑保留来ましたね。いやー、なんか寒そうだな。あ、コメント読みお疲れ様です。いえ、こちらこそコメントしていただいてありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ダメだな。じゃあ親分が1回当たったら放送終わりにしましょうか。はい、あと138です。はい、親分が当たったら今日の放送終わりです。
当たらなかったら当たらなかったら ST スルーで終わりです。すずまるバイバイ。バイバイじゃないよ。あれ SP って出たのに SP リーチ行かなかった。スーパーあ、違う違う、パーラー平塚店は冷房効いてますか。効いてます。効いてます。程よい温度です、うん、AKB よりやっぱガロでしょう。ガロね、いいよね。台の上のガロに手を、手を挟んで、センサーテストをお願いします。意外な結果になりました。さっきね、あのカメラの外でね、アゼックスがやってました。やっぱ手を近づけるとね、あの止まっちゃうみたいな。あ、止まっちゃう、はい。ということなんでね、完成した仮面を見たい方は手を近づけないでくださいね。お、緑、赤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 保留、アゼックス、赤保留。来ちゃうんじゃないですか。うん。抜ける方に100ペカリ、ペリカ、確実にヒットすると思う人はガロです。あれ、親分 AKB って誰が好きですか。 AKB 大島優子だよ。あ、いいですね。アトクさん、コメーション空人になって何年目ですか。1年ちょいじゃないですか、ね。顔近づけてやってみて。あ、アゼックス顔近づけてみる。何、フェイスオブガロンですか。そうそう、押し込んで、はい、来ました。はい、来ました。来ちゃいますよ、ね、来ちゃいますよ。いやー、いいな、俺もやりたかった。俺半分になっちゃったしな。はい、これ当たった時ツーショット取れますね。ます、自撮りできますね、はい、これね。親分、はい、親分引いてくれないと終わっちゃいますよ。早く引いてください、親分。はい、難しいですね。難しい。ツーショットまだ、顔でかまだ、笑った、いい笑顔、こうやって楽しむ台だったんですか。そうですよ。親分もツーショットやって、親分当たんないと思って。緑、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 親分、当てて。自撮りできる、寂しくなくていいなと。アゼックス、昭和の演歌歌手みたいだったよ。親分駆け抜けそう、親分。これが正しい遊び方か。5万分の1の確率で知らないおじさんの顔が出ます。出ないよ。いけ、明日からツーショットを撮る人出そうだなと。スリーショット配用、平塚はガロと記念撮影しても OK な店ですか。いや、もう全然 OK です。どうぞ。はい、さあ、親分マリーチ。あー、これは欲しい。4つブーケリア。アツロキさん、5万円。そうですね、これカメラ大変だね、生放送。この曲いいよね、アゼックスね。そうですね。さあ、ダメかな。あー、残念。さっきみたいに復活があるかもしれないじゃないですか。あー、そうですね、復活はありえますね。あ、ないない。さあ、親分も80回転まで来ました。残り81回転。緑、空気と触手プレイかよ。この台の、最強の敵はダザムですか。違います。あと今週は水曜以外カメラ忙しいんだね。頑張ってね、頑張ります。今週ね、気候のチャンネル関東版、ほぼ毎日、ガロ金色になるの放送を予定いたしておりますのでね、ぜひ毎日、ガロ見に来てください。まあ、まあ、この平スパナはほどね、あのシナリオ通り、まあ、シナリオ通り店場がね、そうそうそう、うん、ちゃんと来るかどうかは分からないけど、お店はないね。はい、アトロクさん、放送終わったら痩せませんかと。痩せませんよ。でも隣でやられたらツーショット迷惑だなと。確かに違うよ、最強的はグロワールだよと。あ、それはあれね、あの速攻のストレイね。鈴剣掘られたってほんま。鈴剣、これって、闇を照らすもののガロ。そうそう。さあ、親分リーチは来ない。なるほど。さあ、アゼックスは、いや、これはダメなんじゃないですか。ダメ。もちろん横須賀店はガロ打たないよね。打たないですね、あそこは。あそこはちょっと頭おかしいんで、水曜日の横須賀店はガロとかやらないですね。親分は、出演してくれるだけで十分ですと。ありがとうございます。いいコメントですね、親分。いや、本当ですよ、もう、神様みたい。やっぱり最強の敵は預けんでしょうと。親分プレミア、はよ。
なかなか難しいです、ライガのガル打ちたいと。保留連の音はゼタクと同じですかと。ちょっと出てないんでね、分かんないんでね、明日以降もねガルの放送しますんで、ぜひ見ていただいてね、ご確認いただければと思います。さあ親分は残り40回転、厳しいか。厳しいです。継続率何本。親分頑張なかなか難しいですね。アゼックスとラッシャーは何歳ですか。アゼックスは28歳です。ラッシャーは24歳になりました。若いですね。まだまだこれからですよ。5、4、やばい、3、お、ああ分けた。駆け抜けろわらわら、やめてらす自分の方が、ザザに負けるな。親分年収3000万ありますか。あるわけないでしょうな。もっとあります。もっとなんか今ピーピーって音聞こえた。落としただけです。はい、あるよ。なんで ST1 回増えたの。なんで増えたのはたまたま通ったんじゃないですかね。あ、もう満足です。早く休んでくださいと。あと10回転で終わりますよ今日の放送。親分が抜けたら終わりますよ。わけねえだろうな。親分やめ、諦めたらそこでおしまいです。はい、おい頑張れ。抜けちゃうか。はい、抜けました。はい、じゃあエンディングいきましょうか。はい、はい、おしまい。お疲れ様です。これリングリング面白いですね。やめてください。もう放送終わるんでやめてください。リング面白いな。はい、じゃあちょっと画面切り替えますね。いやー1回ぐらいねこう親分ね。はい、じゃああちらに行きましょうか。ちょっとカメラ動かします。はい、はい、ということでお疲れ様でした。お疲れ様でした。アゼックスもうちょい内側寄って、みんなこっち寄って。はい、はい、はい、お疲れ様でした、はい、ということでね、今日はガロー金色になれ、をね、2時間指導してきたわけですけども、どうでしたか皆さん。いやー面白い台ですね。面白い台です。面白いです。面白いです。やっぱり面白いと、はい、いうことなんでね、はい、ぜひとも皆さんホールでねぜひとも打っていただければと思いますね、はい。ちなみに平塚店には、ガロー金色になれただいま5台設置いたしております。増大予定もね、今後あるようなので、はい、ぜひとも皆さん、気候な平塚店でねガロー、そしてねリングも、入ってますんでね、ぜひ打っていただければと思います。はい、なんかないですか皆さん。いや今日電波障害なってよかったですね。電波障害はなかったですけど、私今日ちょっとカメラの移動だいぶテンパりましたねこれ。今日、めちゃめちゃ下手そうでしょ。いやちょっと待ってください。皆さんのリーチにかけるねタイミングがね悪いね本当に。また人のせいか。はい、ということで、ね、はい、告知してください。告知してください。はい、はい、告知、はい、親分お願いします。はい、8月に入りまして、はい、ちょっとしばらくですね、はい、大きな案内はないんですが、はい、はい、ないですか。8月の6日に、ドトリウム走をやる予定ですね、はい、8月の6日、はい、に何をやるんですか。極竜無双の取材があります。極竜無双、極竜ですね。極竜無双って何ですか、はい、パチスロ極み、はい、の極みかな、極みかな、はい、必勝本かな、はい、の取材があります。ああ、なるほど、はい、8月6日に取材が入っている、はい、ということですね、はい、ぜひとも8月6日、はい、9、10で屋台だ、はい、8月9日、10日は屋台があると。そうです。で、その後の11日が、はい、なんと、なんと
ルパンと、はい、ガロが、はい、増大です。なんとルパンとガロが、何言ってんの、ハルヒが入るんだ。そう、あとハルヒが入る。そう、ハルヒも入ります。ルパン増大、ガロ増大、ガロ金色になれ増大、しかもハルヒと、はい、あとヤジキタが、あ、ヤジキタも入るということでね、もう入れ替え目白押し8月ありますんでね、ぜひお近くの方遊びに来ていただけたらと思います。お待ちしております。遅くまでお疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございました。圧力アテックス親分、今週も面白かったよ。ほらおーれおーれ、何そのおもちゃ欲しいとね、作ったろ、ガロー券ね、これ手作りですよ。見に来てください。800分の1なのに。ラッシャー仮面はどこ行った。親分中村梅之助すぎるだろう、わらわら5しかないのか、しかも手作りなのか。それラッシャー、それうまい棒の大きいやつか。違うよ。じゃあこれは、これ刺すな。黄色い人ってメタボですね、鈴丸ですね。FX の春日、8月忙しいね、頑張れと。頑張ります。はい、その件で鈴丸切って、どいっていってくそマジで、はい、終わった。はい、しかも番長3も出るねと。そうですね。はい、といったところで、今週の、キコーナー、平塚店、パーラー平塚の放送はこの辺で終了したいと思います。はい、最後までご視聴ありがとうございました。はい、また来週も見てください。さよなら。ありがとうございます。バイバイ。行って当たった、当たった。Amazing Grace、あ、変わった、気持ちいい。